白浜空港です。今日は久美町を中心に街頭演説活動、その他を行います。関西の国盛りの皆さんも来てくれました。せっかく全員並んでるんでね、一人一人ちょっと紹介しましょう。はい、じゃあ稲垣さんから。はい、国盛州、そして新党国盛関西代表の稲垣秀也です。本日もよろしくお願いします。はい、何でしたね。同じく、国盛神戸、中村武史と申します。よろしくお願い申し上げます。はい、そっち行きましょう。じゃあ、はい、国盛関西西本です。今日も一つ頑張っていきますのでよろしくお願いします。はい、国盛州の大阪の鎌徳です。よろしくお願いします。はい、シンガーソングライターのアンナです。よろしくお願いします。国盛家の大阪のキラです。今日はよろしくお願いいたします。はい、国盛州千葉の藤田です。よろしくお願いします。はい、じゃあこちら国盛州京都岩崎です。久しぶりに和歌山の海と山を見て興奮してます。今日も頑張ります。はい、興奮してます。いい興奮ですね。はい、じゃあ国丸州関東代表の大藤と申します。本日もよろしくお願いいたします。はい、そして、はい、大阪の向本です。今日も一つ頑張りましょう。お願いします。はい、というようなことで久しぶりに、来まして、空港来ましたら公安の3人が出迎えてくれまして、ね、久しぶりですね、本当にね。ただこのメガソーラーの問題はどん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 悪化してるっていうことで、我々は無視できないし、ここの、ね、特徴はね、いろんなところでもメガソーラーやってますけど、まあ、その中国資本という外国資本の問題と、もう一つはここがまあどうだかっていうのはちゃんと、ね、調べなきゃいけませんけど、建設中のものもある。そして特徴的なのは山の木を切って、それでそこにソーラーパネルを置くという、そういうような形式なんですね。でこれが自治体を中心に行われているというね、安易に売られてということなんで、まあね、数年前須佐美町の実態の映像を皆さんに見てもらって、相当衝撃を与えたんですけど、まあ、私ももっと悪くなってるらしいね。あ、そうね。はい、まあ、そういう意味でしっかりとレポートと、そして、須佐美町の人たちにいかに残念なことを今ね、この町が日本の中で行われているか、町民の皆さん考えてくださいということをちょっと訴えていきたいと思います。はい、ということで、出発します。須佐美町の駅でみんなとまた合流ということになります。はい、こんにちは。和歌山県の須佐美町の駅前に今来ております。皆さん須佐美町と言ったら思い出すと思います。メガソーラーパネルですね、山の木を切り倒してソーラーパネルを、まあ、我々から見るとなんとか無限速にというか、いろんなところに貼り付けたというところで、全国の皆さんがショックを受けた映像を皆さん思い出すと思います。それを、紹介してくれたのが山本さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そしてですね、なんとこの須佐美町の町にパチンコのあれで告発でね、何十万のアクセスがありました若宮さんも、なんとここに住居を構えてね、いうことで今日は一緒に来てくれました。ありがとうございます。お元気ですか。おかげさまで。はい、というようなことで今日はですね、この須佐美町 のソーラーパネル、まあ、メガソーラーのこういった現状聞きますと、前に報告したあれの他にどんどん今新しいものできてるっていう。そうですね、はい、今度海辺の方にも、はい、御嶽という、まあ、はい、そのジョーパークの、はい、ジョーサイトがあるその上なんですけどね、はい、そのところにもできるということです。はい、もうでもこの間やったのは稼働してる。い
や、それはまあできるんであって話してませんけど、はい、もう一つは名前の、はい、あの馬ころっていう峠の上にはできてるのが稼働しております。あ、はい、あのメインで言うと前あの見たあのそのパレルのとこと三箇所ですね。そうです。ということがメインになりますね。はい。あの町は全然まあこの間お会いした時町長にね、あの日本で初めてソーラーパネルやめる最初の町長にならないかって言ったら苦笑いしていやいや皆さんのこともあるからなんて言ってましたけど、全然やめるつもりありませんね。じゃね。ないですね。はい。町民にも明確に説明を未だにしてませんしね。はい、ああなるほどね。あの私たちがちょっといろいろあの北海道とかね、北海道の釧路や襟裳岬とか、これはソーラーパネルが吹っ飛んだところですけども、はいはい、そういうのを見たり、あるいは、山口県の岩国とか、はいはいはい、あのパネルのところずっと回ってね取材してるんですけど、はい、ここの特徴は、はい、山の木を切って そこでパネル張るっていうね、はいはい、ちょっと他のところと違うんですよね、はいはい、あのだから私たちが一番胸を痛めるのはこんな大切な山の木をね、平気でどんどん切ってパネルに変えていくって目先の利益だけかというような感じするんですけど、山本さんこの間ずっとね、こういう運動とかね、こう見方してきてどうですか今。いや、やはりね、はい、その自然の力で電気を起こすっていうのはね、一つはエコロジーにつながる観点があるんですけどね、この山の木を伐採して、生態系を壊し、自然破壊をしてですね、それはそのエコだっていうこと自体がね、とんでもない勘違いですね。間違いですね。で、山っていうのは山そんだけで存在してるんじゃなくて、山、海、川というつながりがありまして、山を豊かにするということは川も豊かになる、海も豊かになる、まあそういうつながりがあるんでね、単にその山が根縁ないとかあるとかいう、ことだけでですね、判断するのはもう大間違いだと思います。その論理で言うとね、山を貧しくさせるってことは、川も貧しくなる、海も貧しくなるってね。そういうことです。そういうことですよね。あの東北大震災の後ですね、漁師の人たちが山を大事にしようという運動を始めて、まあこれはあの漁大の先生になられた方がそういうことも説明してますけどね。そういうことが地元で受けてきたっていうのは、はい、まあ、僕はすごい価値があることだと思っております。はい。はい、まあ、そういう流れで今日、それに逆行する形で、まあ、ソーラーパネルの部分が増やされてる。ということは、その山の破壊も同時に行われているということですね。そういうことです。そういうことなんですけど。はい、さあ、ちょっと若宮さんも、この地域に関わるようになって、どんな感想をお持ちになってますか。はい。僕はですね、すさみに似合わないものは、あのソーラーだと思うんですよ。こんな素晴らしい自然と素朴な町に、なんでソーラーをという思いがします。いや、全く同じ意見ですね。私もここに来させてもらってね、海からもね、まあ、ちょっとご案内いただいて、海からずっとこちらの、ね、陸を見たとき、無残にこう、ね、山肌出して、こういう風になってるね、こういうの見たとき、本当にちょっと辛い感じしまして、若宮さんのおっしゃる通りで、一番似合わない山と緑にね、そうです。津波町に似合わないと思うんですけども、結局、目先のことですよね、はい、目先の電力のあれとか、こういうことで、ふるさと破壊してる自然エネルギーと言いながら自然破壊がどんどん行われてるってことですよね。はい、まあこういうような流れをね、私たち見てるわけですけども、ね、ちょうど関西一緒に、ね、やってくれて関西の国盛代表の、ね、どうですかこの今話聞いてて。そうですね、本当にあの目先の利益にも目がいっちゃってて、もう長期的、中長期的に見たらもう百害あってもう一利なし、もう環境破壊もそうですけども、まあ、そこにはもうあの中国という問題が控えてるわけですから、外国の資本とかね、本当に外国の資本行ってますから、あの本当にあの地元の方々もやはりいろいろなあの利益の問題とかもあるのは分かるんですけども、やはりそれはもう子供にツケを、本当にあのとんでもないツケをあの
残すことになるんで、しっかりそれをですね考える一つのきっかけにしていただけたらなと思います。はい。あれですね。今言ったようにこの住民の皆さんにもね、長期的な目で見てね、子どもたちあるいは孫たちにね、本当申し訳ないんじゃないかっていうね、一回切ってしまった木はね元に戻らないですからね。この問題はやっぱりもっともっとふるさとを大事にするってなんだろうっていうね、そういうこういう形のね、形に持っていきたいと思いますけどね。町長は全く反省なしですか？じゃあなしですね。なしですね、はい、極めて残念ですけどもね、はい。というようなことで、今からいろんな場所をちょっと調査をしたり、あ、こんにちは、どうも、はい、というようなことで、やっていきたいと思いますけど、何か大丈夫？いやいや、よくテレビで見てます。あ、ありがとうございます。テレビじゃない、ネットで。はい、すさみ町の方ですか？いやいや、私、名古屋なんです。あ、名古屋から、なんかご旅行で。仕事で。あ、ありがとうございます。頑張ってこういう飛び込みのそういうのあると大変嬉しい。今全国生中継やってるんで、はい、そうですか、はい、まあ名古屋からこういうね、ありがとうございます。またこれすごいいいとこですから楽しんでください。どうも、まあ、はい、これから今日は名古屋帰ります。はい、ありがとうございました。はい、というのことで、まあね、そういうねハプニングもあります。はい、あなたちょっと来て、はい、あとは今回は和歌山県とかね、まだ来たばっかりで空港のここしか知らないんだけど、ね、どうですか、空綺麗でしょ、いろいろね。綺麗です。まず空港降りて、はい、やっぱり緑が本当に綺麗で感動しました、うん、そして、ね、この感動とともに、うん、この久美町の、うん、私はまだ写真だけしか見させていただいてないんですけど、うん、ひどいっていうことがあるので、うん、憤りですよね、うん、というようなことで、まあ、せっかくね、今日今ここに集まってる人たちいらっしゃるから一言ずつちょっともらってください。はい、はい、そちらじゃあ、こんにちは、大阪から来ました。この素晴らしい自然の中に太陽光をやってる、うちの田舎も岡山県の田舎なんですけど、そこもすごい木を切り倒して、ソーラーパネルをやってます。何がエコなんだと思ってるんで、こちらでもちょっと見せていただきたいなと思ってやってきました。はい、どうもありがとうございます。この和歌山のこの自然がね素晴らしいのでね、カジノとかソーラーパネルとかこんなことに頼らないで、第一次産業をここでもうしっかりやっていただきたいと思います。はい、どうぞ。はい、国盛市大阪の木田です。まあ、和歌山大阪なんですけど、あまり来ることもないんですけど、本当に空気も澄んでて、入って本当に自然豊かなところになと思って、本当泊まってみたいなと思うぐらいなんですけど、絶対に太陽光パネルみたいな利権ビジネス、こんなものいらないと思ってます。今日はまあ全力でちゃんとまあ調査というか、はい、勉強していきたいなと思います。はい、そして千葉から、はい、山海川ですね。この紀伊の国は、古くからの自然崇拝というのがありますから、メガソーラーというもの本当にふさわしくないなと思います。国盛関西に仕事ですけれども、とにかくですね、今日みたいな天気のいい時は発電するんですけれども、まあちょっと曇ったり、あるいは気象がダメだったら全然ダメなんですよね。太陽光っていうのはかえって不安定な供給になるということ、それをもうちょっと強調したいなと思ってます。よろしくお願いします。今言ってくれたようにバックアップが必要になるんですよね。だからいつも安定的にこう電気が作れるならいいけど、そうじゃない場合、雨が降ったりね、なんか嵐になったりしたら止まりますから、じゃあその時どうするかって言ったら、はい、火力発電所が必要だとか、かえって二重のコストがかかる。それからもう一つ言うと、今、大阪あるいは岩国、いろんなところで北海道もそうですけど、上海電力が入ってきてるんですね。というようなことで、まあ、ここもおそらくそうなると思いますけども、結局ね、電気量のあれにプラスされてるんですよ。いわゆる自然エネルギーを使うということでね、それは誰が払ってるかというと日本国民が払ってるんです。で、その電力をやってそれを売ったお金がじゃあどこ行くかって言ったら上海電力入る。国民に戻らないんですよ。つまり我々が税金払って高い金で電気買って、
その儲かったお金は中国に行くと、こういう、ね、状況の中で、だったらちゃんと地元にきちんと、ね、お金が戻るなら、まだね、まあ、お金だけの問題じゃないですけど、ここは、ただこういうことが今問われてるんだろうと、これ、山本さんからいろいろね、前にお話伺ってね、やっぱりさっき言った言葉が尽きると思うんですよ。山があり、川があり、海があり、それがみんな豊かになるとき、本当のその地域のふるさとの豊かさが生まれる。このことをね、きちんとね、もう一回強調したいと思いますね。その視線で今日取材してもらいたいと思いますけど、いいですか、そちらの奥さんというか、はい、はい、一言いいですか。じゃあこちらにちょっと待って、はい、山口美和子と申します。すさみの方に、配偶者である若宮と一緒に移ってきたんですけど、やはり山本さんのおっしゃる通り生態系で、ここの、ね、破壊は一番私はすごく危惧していて、大阪の方でも、ね、維新さんが、ね、街路樹を木を切る改革をやってはるんですけど、やはり、ね、木というのは貯水力がすごくあるんですよね。だから災害とかこの間のようにね、大雨が急に降ってきた時でもきっちりと保水力があるので、それで山崩れとか崖崩れが予防されてると思うんですけれども、もうすさみはだんだんもうどんどん増えていってるんですね。メガソーラーが木を全部切り倒して、でそうなった時、私たちはこのすさみに移ってきて一番怖いのが災害です。もう危惧してます。なのでもうこれ以上ね、木を切ることなく、できたらね、前のすさみのように戻していただきたいぐらいです。もう一度壊したものはもう二度と戻りませんので、やはりこれ以上ね、この今の町長さん不可逆的破壊行為をもうやめていただきたいです。以上です。はい、はい、国丸市関東代表の大藤です。私はまあ千葉県に住んでるんですけども、まあ、千葉県もですね、結構ソーラーパネルあるんですよ。それで、まあ、ある鉄道のところなんかもそれこそ、何十分もずっと延々とソーラーパネルつながってるんですよね。まあ、ただそこはですね、要は線路の脇ということで、新たにこう開発したところなんで、まあ、自然破壊をしてということではないんですけれども、まあ、こちらのすさみ町、まあ、私もまだ写真でしか見てませんけれども、やはり木を切ってそこにまあパネルを並べるという、いや並べるというよりはもう無造作に配置しているという、まあ、こう私もいろいろパネル見てますけれども、こんなひどい、パネルはちょっと見たことありません。で本当に要はですね、自然、これだけの自然が元に戻るのにどれくらいの年月がかかるのかと。しかしこの太陽光パネル、まあ、10年経てばもう使えなくなるわけですよ。そういうことを考えるとですね、いかにその自然破壊ということが大変かということがですね、分かると思います。まあ、この、町がですね、まあ、改めてですね、これを禁止するようなまあ方向に行ってもらえばと思いますけれども、これはやっぱり日本全国のことなんで、やっぱり日本全国の町の人がやっぱり、考え直してほしいと思いますね。はい、以上です。はい、ご紹介いただきました、ダンディです。太陽光パネル、まもなく第一次ブームで爆発的に売れた太陽光パネルがまもなく償還期限を迎える時期に入ります。そしてこれ実は特定指定廃棄物なんですよね。簡単に捨てられない、ものすごい有害物質を含んでますから。ですから今後この問題が多分全国的にすごい問題になってきます。そしてそれを廃棄するときにどうなるのか、自治体あるいはそのオーナーさん、皆さんいろんな問題を抱えて、結局中国は売ったら売りっぱなしで何の責任も取らない、お金だけ持っていくという、この本当に利権構造、これを何とかしないとどうしようもないという問題が一つ。あと二つ目が、これだけ自然破壊をしてもう二度と元に戻らない。そして日本というのはものすごく水が豊かな国なんですよね。それは自然がこれだけ残っているから水が飲める国、世界でも稀な国なんですよ。その国がひょっとしたら水が飲めなくなる国になるかもしれないという危険性がある。本当にとんでもない自然破壊が行われているということを皆さんできれば認識していただければと思います。私からは以上です。よろしくお願い申し上げます。
ここへ来ましてね、ここから見ましてもこんだけ緑豊かでいい自然なのにどんな悲惨な姿になってるか、よくお伝えできればいいと思います。お願いします。はい、皆さんからこの意見聞いたんですけど、ね、私が本当に今山さんの話からね聞くようになったのは、本気でふるさとを愛してないんじゃないか、自分たちが生まれて育ったね、本当にその価値が分かってないんじゃないかっていうね。それからもっと言えば先祖たちが一生懸命木植えたりね、こういう海や川やそれを整備しながらね、みんなで自然豊かなここまで持ってきてくれた、そういう恩義も全く感じてないんじゃないか、まあ、そこね、ふるさと愛してないんじゃないかっていうね、自分の生きてる場所とかそのふるさとをね、金儲けの手段としてしか見てないようにね思える。これ今スタミチョのことを言ってますけど、東京もそうなんですよ。恐ろしいんですよ、皆さんご存知のように神宮外苑の木をね3000本切るんですよ。これ全国からいろんなところから神宮は木が集められてね、みんなご寄付をしていただいて、特に神宮外苑というのも内野のも特にそうですけど、そういうもので神宮の森ができたんですね。それを今外苑とはいえ3000本切る。それからもっと言うと葛西の水中公園、水族館があるところですけど、これもわざわざせっかく何十年もかけて伸びた木を切って300本切って、そこにソーラーパネルを置くっていうんですよ。なんという愚かなねことをやるんだという。子供がソーラーパネル見て感動するより、緑豊かなねそういう公園を見てね育ったらどれだけいいかというね、こういう将来見据えない目先の金だけのことを考える、便利だとか金儲けがいいとかね、こういうことが今進んでます。でこういうことをすさみ町のね、ここで我々今全校でいろいろ広げてますけど、すさみ町が原点ですから、今日はその原点をねやりたいと思います。ね、そういえばパチンコのね話も原点で、だいぶ今パチンコのね話で言うと減りましたね。ね、すごい勢いで減ってます。そう、もうそれはもう功績ですよ。いやいやいや、思い切ってね、ああいう本書いてね、みんなに訴えてくれたっていうね、そういうところがあったと思いますね。誰かがやらないとね、できなかったっていう、ね。パチンコは今もう、もう末期症状になってますから。そうですね。これがまたね、いわゆる、まあ、中国のマフィアのね、サンシャイン、サンシティグループが、中国マフィアが今度は IR っていうね、カジノっていう形で入り込もうとしてる、もう手を変え品をやっていますからね、日本国民はきっちり見守っていかなきゃいけないと思います。ではこれから皆さんともにですね、メガソーラーのパネルの方、ちょっとどんな状態になってるか山本さんと、ね、一緒にちょっとレポートしたいと思います。では出発したいと思います。ありがとうございます。説明を、はい、じゃあちょっと今、この
ホテルなんとかシティパレス、シーパレスですね、廃墟になっておりますけど、今山本さん聞いたらだいぶ変わってた、昔は、見えるそうです、そういうところで、まあ、今、届いちゃったんですけど、その現状ちょっと今具体的にこのホテルじゃなくてですね、はい、この辺のパネルの問題ですね、はい、お話しいただきたいと思うんですけど、実はこれはですね、県民法に、4月の20日ぐらいだったから掲載された新聞なん記事なんですけどね、はい、まあこうやってホテルですね、向こうの方向から見てますけども、はいはい、ホテルができますよとで、簡単に書いてますけれども、なんかその、はい、コメントを求めますから、はい、県なり町なりに、はい、情報を寄せてください、コメントをくださいということで、はい、ちょうどこれね、選挙期間中でしてね、それで私も調べたかったんだけど、はい、間に合わなかったんです。あ、なるほど、はい、でそのタイミングにこの記事を出したっていうのも非常にこう意味があるなと思いましたね。この後にパネルを置こう、はい、おそらくね、こっから向こう側じゃないかと思うんです。あ、こっち向こうに向かってね、はい、これいい場所だね。いい場所なんです。で、確かにここ日当たりがいいです。南向きの。でね、もう一つは懸念してますのはね、はい、これ近民法の声っていう欄に町内の人が投稿してくれてるんですけど、この右手の山の上にですね、はい、こう噴が出たんです。もう10年ぐらい前昔ですね。あ、そうなんですか。これは貴重な、まあ、そうですね、歴史遺産ですよね。遺産です、はい、はい。で、調査もしまして、はい、その報告書はきちんと久美町の、はい、ここにあります、はい。で、こういう場所にですね、歴史遺産もあるようなシチュエーション、はい、そしてこういう場所にですね、メガソーラーができる、作るということですね。これは明確にその様子が分かってくると思うんですけども、はい、まあ、現状では私はあまりそれ以上の把握はしてないんですけど、まあ、日当たりがいいってことは確かです。いや、日当たりいいですけど、確かにね。だからこれ見るとね、ちょっともったいないですね、これ。もったいないですね。ここはもっと言う私なんかだったらね、老人ホームっていうかね、ここみんなで、ね、住んでね、助け合いながら、ね、これ太陽はいいし風はいいし緑が多いしね、ホテルができて家に入ってくるから、こういうところをやったらね、町とか国にこれ要求してね、そういう生かし方ですよね。人も来るし、観光業もね、またなるし、家族もね、もうそういう感じしたらすれば、もうこれ見てください、皆さん、こう城の木とかね、もうね、誠に。なかなか素敵じゃないですかね。で、もう一つ付け加えると、はい、まあ、歴史遺産の国が、はい、あるんですね。それからちょうどこの真下がですね、はい、南紀熊野ジオパークの、あ、ジオパークですね。ジオサイト、御嶽というんですけども、はい、ここも非常に貴重な場所なんです。巻岩っていうか、なんていうんですか、フェニックスシュート。フェニックス、あ、フェニックスシュート。ちょうど真下にね、ちょうどそういうところにこのソーラー、メガソーラーができるっていうのはね、非常になんか、これそうですね、嫌ですね。これ、木でも切り倒しちゃったらね、生でこのね、パネルがずらり並ぶことになる。そのフェニックス刺繍局っていうんですか、あれ何万年、何百万、いえ、3000万年から4000万年。第三期という時にですよ、ね、付加体というものでフェニックス州ができています。こういう形でね、はい、我々前にね、訪れた時、船からそれをちょっと見ることになりました、できましたけどね、こうその上を見たらパネルが見えましたからね、だからもっとひどくなるんですね、これになると。そうです、まあ、そういうようなところで、ちょっとね、皆さんどう思いますか。私個人的にも廃屋大好き男でワクワクしてすぐ入りたくなるんだけど、ただ
ね、ここにホテル建てるっていうのは理由わかりますよね。ここに本当にね、ご老人がね、ね、入ってね、日当たりはいいし、風はいいし、魚もきっとうまいしね、もう穏やかだしね、いいじゃないですかね。ということね。でちょっともう一つ恥ずかしいのはですね、はい、まあ、見てご覧のように、はいはい、この、はい、ゴミ、巨大ゴミがですね、置かれてますよね。巨大ゴミ捨て場になってるんですよね。今度どこ行ったらかなり広くてですね、もっと広いんですか。でもこれがね、じゃあそういう扱いをしてるっていうね、感じが出てますよね。いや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 、これは、じゃあちょっと見学を。最高の場所でしょ、ここいいとこです、本当に、ね、いや周りこんなね、眺めのいいね、あの誰かお金出しませんか、出しとらないですよこんなパネルやるよりホテル復活させた方がね、そうですよ、ね、あれですよ、いやいやいや、そういうものを壊してまでパネルやりたがるっていうね、
この辺りが本崎、はい、本崎あれですね、二条サイトですね、平井断層っていうのが断層になってくるのがこの岩の遺跡が出たこっちの山の上ですかね、はい、この先を歴のところちょっと行って上がったら あの辺になるんですね、10年前には、閉じて、ね、いたと、それで芸能人の皆さんが別荘みたいな形でこの辺に暮らすんだりしたというような実績あるんです。それだけやっぱり高い観光価値持ってたっていうね、いうことですね。それとこの廃棄の仕方が、帳簿とかね、いろんな住所録まで残ってる、放り出して行っちゃったっていうことはいろいろ結構複雑な事情があったんじゃないかと思いますね。正式な形で売買されたとかそういうことじゃなくて、立ち退きせざるを得なかった、それから経営者とか従業員がどっかに逃げるような、ね、形で消えざるを得なかったようなそういう状況があるということです。今どういう人が所有になっているか、これ、調べれば分かると思いますけども、転売されてね、わけわかんないような状態にされている可能性もあるんですね。でこういうようなところが実は再生可能な観光場所になる可能性あるんですよね。まあ、我々映像で見ていただいたように大変素晴らしい風景とか、ね、流れがあるところで、ここでね、ここ今屋上になりますけど、ここで日向ぼっこしたらいいだろうなとか ね、ここでビール飲んだらいいだろうなとかね、そういう感じしますからね。そういう意味でこういう形のものが壊されて、そして今この周辺、さっきちょっと山本さんから説明を受けましたけど、この下の周りのところにソーラーパネルが置かれるんじゃないかと、言われているということですね。はい、非常にもったいない状況ですね。わずかな電気のためにね、こういうことが起こるっていう、ここで人は安らいだり、すさみ町らしいね、これだけの美しい豊かな自然のね、活かすやり方あるんじゃないかなと思います。ここ本当ね、町営とかね、国からお金出してもらって、老人ホームとかね、言ったら本当に住みたくなる人多いと思いますよ。これ見たら、この海見ながら死ねるなら俺はこうしたいって人は結構いるんじゃないかと。だから温暖ですしね、そうです、もう果物が見ることがいろいろありますし、海の幸、山の幸、どういうとこですか、はい、超大金持ちの方見てないと思いますけど、我々のところは買い取ってもらいたいと思いますね、はい、本当は町がもうちょっと実は生かし方をね、自然を生かした形でソーラーパネルっていうね、じゃない形で考えられないかなと思いますけど、というのはここでもしこういうホテルやね、老人ホームとかいろんなものがやれれば雇用も生まれるんですね。それから物の販売とか魚やいろんなものもという総合的に、さっき山川海、ね、いろんな結合ができる、それから全国からこの和歌山の美しさとかいうことを、この廃屋を見ると本当にそう思いますね。まだやりようがここにあるんじゃない、どうですかこれ。ごまとそう思いますね、で、これは何にもないところがいいんでね、自然そのものがいいっていうのが一番の価値かなと思いますね。でも何もないって言ったらこれだけすごい美しい風景あるしね、海もあるから、そういう意味ではね、変な飾った人工的なものはないけどね、これ自体がものすごいですよね、はい、というようなことで、一応廃屋の周りにいわゆるソーラーパネルが置かれるんだという、これ新たな計画の中に入っているということであります。
います。じゃあこの場所を移って別の場所に行きたいと思います。はい、はい、何か一言言いたい方いたらいいですか。本当に夜逃げ同然みたいに逃げたような跡があって、まあでもその廃屋ですけど、ビールのジョッキが置いてあって、多分勝手に忍び込んで楽しんでる人もいるんじゃないかなってそんな感じは痕跡はありましたんで、いやそんなもったいないことするんだったら生かして、人のためにね、観光立国ってどうせ言うんだったらこういうところを大事にしたらいいんじゃないのかなと。もちろん外国の方が来てもいいですけども、やっぱこういう風景楽しむのもやっぱ日本人は本当に都会の人はすごい貴重な観光資源だなと思いますんで、なんとかね日本人の力でそういうものをですね、取り戻していきたいなと思います。ね、ありますけど波の音とか風の音皆さん聞こえると思います。何よりも雄弁にね、この山頂の豊かさを示してくれていると思います。おそらく数百年前、数千年前のね、日本人もね、同じ音を聞いてね、波の音、風の音、そういうささやき、木のささやきとか、聞いていると思います。これを取る、ね、人の心を、ね、古代の人と通ずる場所としてね、和歌山県ってのは本当はあるんでね、熊野大社はそのためにあるんでね、こういうものを取り戻すことを和歌山から本当に始められたらなと思いますね。はい、以上です。じゃあ移動します。何回もやったら、だから待ってようなことになるんで。でね、稲垣さん、ちょうどボックス、うちの下にケーブルがあったんですけど、はい、あそこ映してください。あれが、ね、電気の。あそこが実は、発熱して、赤熱現象っていうのがあって、発熱してそこから火が出たっていう。まあ、そういうあのあるわけでね、うん。あっちもすごいですね。そう、あっちもすごいんだよ。吹きさらしでしょ、ここ、うん、だから、気圧が悪くなって、うん、発火する場合があるんですよね。まあそうですよね。赤熱現象って、うん、僕らの業界人乗ってましたね。そこから火事になって、ね、わーっと燃え広がって、もう全然、日本のあれじゃないと思う。ちょっとよく見えないんだけど、茶色のこう、だんだんなってるあれは何ですか。あれは赤土ですか。山肌でだけですか。近づけてくる。アングルで、あ、そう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 。向こうに
パワークコンディショナーって言って、この直流の電気を交流の一般のところに変える。でそのちょっと左上に電柱見えますよね。はいはい、あの電柱から電力会社に送ってるんです。あ、おそらくあの左上のね、はい、左上に電柱がちょっと見えます、はいはい、それがそうです。あの建物がじゃあ交流直流を変えるところ。そうです。なるほどね。でそこからファンの音が今ピーンっていう形で来てますね。そのファンもずっと回りっぱなしなんで、うん、何年か経ったらダメになるんですよ。あ、そりゃそうだよね。なんで熱が暴走して、そのパワーコンディショナー自体も、うん、もう使えなくなる。なるほど。すごいですよね。でもそれだけファンがいっぱい回ってるんですよ。でもそのうちに年月が経ってくると、ファンがもうその油がなくなっちゃって、もう停止しちゃう。そうすると、そのパワーコンディショナー自身も、からはここまで来ないと見えないってことですよね。ね、全然隠されてる感じですよね。だからね、こっち側から見たら確かに。建設って言えば出ますか？出ますか？いや、あそこのね、直流交流の変換所のところ、あの周りはドーンとあのあれじゃないですか、岩肌ばっかりでしょ。あれだって雨降って崖崩れてあそこ直流ですよ。これね、それで。あそこの絶対取っといてね、あれね、あの崖崩れ、ついこの間の雨で、だからこういうこと起きますよと、ね、ね、皆さん見てください、ね、ネットやってるんですよ、危ないと思ってるから、でもそれを突き抜けてこういった大きな、ね、岩がもう湿ってますよね、これね、ほら。結構ほら、ボロボロ、こういう弱いこう岩ですね。砂岩ですね、ほとんど。ちょっとね、ほら、こんなもんなんですよ。簡単にこうほら、崩れてしまう。これ上から来たんでしょうね。これ止まってるけど、かろうじて。そうですね。この大きいやつもかろちで止まってる感じですね。はい、皆さんね、こういう形で木を切ると保水効果とか土をこう止める効果は失われて、これそこそこ木があってもこのぐらいですから、あっちの先ほど直流交流の小屋の上にずっと崖がなってましたけど、あれ崩れる可能性すごくあるってことですね。それからこういう山のあれ見ると風の向きもありますけど、風が回るっていう、海からの風だと山を回って山瀬って形で吹き下ろす。そうするとあのボロに集中的にね、こういう狭い形になってるから、風がねそこで強い形で流れる可能性があるということで、これ見たら本当皆さんね、木を切るっていうことがどれだけ怖いことかお分かりになると思いますけどね。はい、どうですか本当に。ね、いや本当、まあもう本当に間近で見ると、うん、今にもこれだって崩れてきそうな、目の前のこの大きいやつがね、怖いよねこれね、とりあえずは止まってますけども、はい、元のところなんか割れちゃってますからね、この辺りとか。非常に脆いですね。そう、それと水をこう砂岩系だと思うんで、あまりこう強い岩じゃないんですよね。あの花崗岩とかね、玄武岩とかこういう硬い岩じゃないですから、水を吸ってやっぱり落ちてくっていうね、こういう形ですね。はい、これがつい50メートル先にソーラーパネルがあるところ、そういう山のね、一部の中でこう崩れが落ちてる。そしてこれ手出してないですよね。普通だと市の人が一回来るとここに看板貼って、あの岩石落ちね、お気をつけくださいとか、ね、こういうの出るんだけど、まあ多分スタミト来てないんでしょ、これ。
まんまの感じですね。まんまですね、これね。だから、そういう、もっと言えば、ここのメガソーラーやってるところも、ここ入り口になってるんですね。通路になってるのに、チェックしてないってことですね。あるいは知ったとしても、手出してないっていうね。極めてずさんなやり方をしてると。網をかければ、なんとかなると言ってたら、お間違いだったっていうことですね。はい。ということで、はい。この前あそこまで行ってるじゃん、入り口まで。こっちこっちどかまどくさん、そっちはダメ、どう。そうだ、全部見てください。大型にね、あれ一番危ないですよね。危ないです。こう風が横から吹いてきたらグラグラして、それで下が緩んで、ね、もうズドズドズドッと落ちてくる可能性高いです。ね、全部そうですよ。みんな斜めにして、こんな坂でね、こんなやばいところで、そうです。平地ならまだ平地でもダメだけど、で、あそこに黒いケーブルみたいなの見えてるんですが、はい、あれが。まあ、癖物で、あれのつなぎの部分がまずやられるという、ね、劣化するわけですね、日が経つとね、うん、ケーブルそのものはそんなには劣化はしないんだけど、そのつないでるところがね、やられて、やっぱり雨とか熱とか、うん、いや熱が一番多くて、ね、熱がね、夏は暑いし、うん、冬はかなりここ寒風が縮まるから、ね、縮まったり、ぬくもったり、ね、縮まったり、ぬくもったりでダメになってる、うん、だから何年かでいっぱい締めに回らないかんのですけど、そんなことやってないでしょうし、おそらくね、はい。ただね、これ西本さん言ってくれてよかったのは、その扇形のね、一本の支えでね、左右のね、パネルをこうやってるっていうね、こういう、だからこう、やじろべえみたいにこう、危ないよね、これね、風で揺られて、おまけに坂のあれでしょ、これだから、ズドンとなるんですよね、尾根って感じですよね、みんなそうでしょ、全部それとね、上のね、
もし上の部分のソーラーパネルがずり落ちたら、はい、下のところまで全部落ちてくるわけだよね。で一番上が1個落ちたら2つ重なって、うん、その力でまたずらずらずらとどんどん重くなるからドミノ倒しでね。ドミノ倒しですね。これ危険だっていうね。あこのよく平気でやるね、これ。やりますね、こういうの。神経すごいね。いや、この発想がすごいですよね、うん、こんなところに。だからもったいないからってことだけでしょ、これ。単なる。扇形っていうのね。まあ、そうでしょうね。普通だったらガッチリガッチリね。あの、4本、8本ね。4本ちゃんとね、並んでるんだけど、こっちは、随分。中心。度胸あるねってことね、この坂で。2枚ずつでしょ、ずっと。2枚ずつの列の真ん中の1本だけ、うん、ですもんね。ですから、もうこうグラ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 して。左右にね、どっちやっても危ないですよね、これ。こうですよね。うん、あ、そうそうそう。これね。そう、こんな人やりませんよ。これまだ抜け抜けこの辺だからね、変わってないですもんね。上の一個が落ちたらもうほんとドミノ倒しみたいになるんじゃないかな。いや、上の一番上が崩れたら下まで全部こけますよね、これ重みでね、これ全部割れて、ここにうわーっと、うん、ここへね毒ガス、毒のあの液体トドミウムとかね、セレンのね、そういう物質がね、流れて、まあ、西本さんからそういうコメントいただきましたから、はい、若者を先ほど上から見てたんですけど、うん、とりあえずこれ設計した人芸術的センスがなさすぎやなっていう、ひがみついてびっくりしました。いやいや、本当にそうだね。美しさもないし、ね、どうですか、はい、あれ、あそこ山肌見えてますよね、黄色い山肌。見えてる。あのシートみたいな、うん、どけたら全部ハゲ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 ですよ。そうですよね、うんうんうん、あのシートのところにも草雑草が生えにくくする暴走シート、うんうん、あ、そのためにか。で、その山肌が見えてるコンクリートも多分もう吹き付けただけで、うん、もうごまかしです。いや、だから必ずひびが入るし、水も入り込んでるしね。うん、本当にここ結局尾根みたいなところですよね。V になって一番こう、今はもう全部集まってきますもんね。本当にここのパネルが全部集まってここの道路、うん、きっともういっぱいになるんですのでしょうね。それでね、これ周りがぐーっとこうなってるから。あの台風とか場所によってだけど風が回ってね吹き下ろしになる可能性もあるわけですよね。そうなったら今西本さん言ったようにね、上のパネルがこけたらドドドドーっと坂落とし、親亀こけたらみんなこけるってやつね。おまけに見てもらったら下から吹き上げる風でもあったら上からそういうことでこれがグラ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 するんですよね。で下の基礎がだんだん弱くなってきて、まじか彼がしてきたように美的な感覚も全くないよね、もちろんね。いや、これはやばいなと思うけどね、思わないのかね。普通こんな形でねやったら、あのね、日本の皆さん、これあの大石さんという元建設省のねお役人さんで東京大学の大学院の先生やってた方のお話だと、日本の高速道路でこういうのあるじゃないですか、一本柱とか、あれはフランスの高速道路の強度の5倍日本は必要だと、地震とか風雨とか台風とか、だから今西本さん言う通りなんで、これやってるとは思えないもんね、5倍強度もね、うん、じゃあそろそろ、そう、田中今言うとちゃう、だから東京タワーは天国やけど、うん、そのフランスの、 あのエッフェル塔でしたっけ、うん、あれはおしゃれにできるのはそれだけ強度がいるからってことです。そういうことです。でここはもっとね危ないところなのに ね、ここはもっとね強度がいい、普通のところよりも強度が弱そうだっていうね、ということで何か皆さん感想がありましたら言ってください。なければ聞きやりますよ。はい、ということで、はい、恐怖の、はい、ホラーね、パネル、はい、すごいですね、すごいですね、こんなに広いとは、うん、普通人間見てちょっとこれやばいじゃないって思うよね。よう作ったなって言ってなんか、うん、設置するのが大変で、この感覚が分かんないよ、ね、そうです。事業であること、そして何よりもこの須佐美町のメガソーラー事業、今着々と拡大しておりますが、日本で最も恥ずかしいともいえる山の木を切って、そして影山にしてメガソーラー。
ソーラーパネルを置くという、日本の全国でもいろいろソーラーパネルをやる事業はございますが、こういった事業を私たちはとても恥ずかしい、ふるさと破壊、自然破壊、こういった日本の中でも極めて恥ずかしい事業であることをあえて皆様にお伝えしなければなりません。久美町町役場の周辺の皆様、今日は土曜日でございますから、以前私たちはこの町役場の前でやっぱりこういう形であのメガソーラー大丈夫かということを訴えました。私は町長にも直接お会いして、こんなことをやっていたら、せっかく和歌山県でも本当に美しい自然豊かな町すさみ町がダメになっていく、目先の金儲けのためにこのような事業をしてはいけないんじゃないか、どうか町長、日本で最初にこういった自然破壊を行うメガソーラー事業を中止する、そういう名誉と誇りを持つすさみ町として全国に名を馳せてもらいたい、こういうことを要求いたしました。町長はいやいや、いろいろありまして皆さんがやっておられるんで、こんないい加減な返事しかもらえませんでした。そして今やっていることはさらにあのいわゆる山肌に斜めにメガソーラーを貼り付ける形、こういう形でさらにその事業が拡張されている。今廃屋になったホテル、こういったホテルの周辺にも再びメガソーラーの事業の太陽光パネルが貼られようとしております。皆さん、本当にすさみ町これでいいんでしょうか。本当に子どもたちに恥ずかしくないんでしょうか。すさみ町が目先の金儲けのために先祖たちが丹田に一生懸命作ってくれた山の木々、自然、美しい自然、豊かな自然、これが一つ一つ破壊されようとしています。破壊されています。それは山の木々が無残な姿で赤土を晒すようなことと同時に、この姿はまさにすさみ町の町長をはじめとした皆さんがこれを容認すること、つまり心の貧しさ、これを子どもたちに示してしまうことになるんだ。本当にそれでいいんでしょうか。皆さん、子どもに恥ずかしいと思いませんか。自然エネルギーを使うと言いながら、このお金は一体どこに行くんでしょうか。私たちは大変安いお金で町からそういったメガソーラー事業者に売られたことを知っています。転売されるとさらに2倍3倍10倍のお金でその土地が売られている、全国で起こっていることです。そしてこの町のことはあえて言いませんが、転売されるごとにもともと町の土地だった場所、あるいは市の土地だった自治体の土地だった場所、そういう転売の中でこれに関わった町の役人やあるいは首長、こういうところにお金が回る、こういうことも全国各地で起こっているわけであります。何度も皆さんに聞きたいと思います。すさみ町のこのような自然破壊が皆さん、容認する皆さんとは思いません。今日いろんなところから私たちの仲間がこのすさみ町を訪れました。私はもう何度も来ておりますが、初めて来た仲間はこんな美しい町がなぜ無残な岩肌、それを晒して目先の
わずかな金のためにふるさとの土地を、ふるさとの木々を薙ぎ払い、切り倒し、こういった醜い姿に津波町が変わっていく、こういうことを本当に許していいんでしょうか。皆さんが小さな声でも一人一人が立ち上がり、そしてこの問題について発言すべきではないでしょうか。皆さんは未来の津波町の子どもたち、未来の子孫に対して責任を持っております。まさに今だけ金だけ利権だけ、今だけ金だけ利権だけ、今だけ金だけ自分だけ、このような利己主義的なエゴイズム、自分さえ良ければいい、今の自分が、今の自分たちが安楽で、目先のみみっちい金が入れば、先祖たちが本当に汗と涙を流してこの山の木々を植えてくれ、そして育ててくれた、ここまで森の、それこそ町という、山と海と森、川とこの青空、こういうものを作ってくれたのは、何も単なる自然が作ったものだけではありません。皆さんの祖先が、皆さんの先祖の皆様が一生懸命このふるさとに心を注ぎ、愛情を注ぎ作ってくれた美しい町であります。私たちは皆さんにお願いしたい、こういう問題について一生懸命、山本さんという方がこの問題で頑張ってくれていることを知っています。全国から山本さんはこの津波町、町の自然を守る、何よりももっと言えば命を守る住民の、そういうことを心砕き、いろんな活動をしてきてくれました。私たちは今メガソーラのいわゆる崖っぷちに張り巡らされたメガソーラの場所を見てまいりました。その場所に行く途中で、入り口の50メートルぐらい離れたその入り口に通ずる道で崖崩れを起こして、大きな岩や石が道路の半分近くを占めている場所を見ることがなりました。危ないじゃないですか。山の木々を切り倒せれば土砂が流れ落ちるだけではありません。そしてメガソーラをやっているそういう場所は、だいたい砂岩、柔らかい岩の山でございます。玄武岩や花崗岩といった硬い岩の山ではございません。おそらく海底が隆起して生まれた砂岩、そういうものによって占められている。水を含めば土砂となり、緩くなり土砂崩れを起こす、まさにそのメガソーラをやっているその50メートルのその入り口に通じる道で崖崩れが落ちている、起こっている。私はついこの間ですけれども、北海道の襟裳岬に行ってまいりました。襟裳岬というのは森進一さんの襟裳のこういう歌で有名な、何もない町ですという、そういう歌謡曲で有名な襟裳岬です。そこに皆さんよく聞いてください。襟裳岬の突端のそういう町の丘に440枚のソーラーパネルが設置されました。北海道は地震もあれば台風もあります。あるいは強い風も吹きます。この間私が行ったところでは、ソーラーパネル440枚のうち8割、300枚以上が風で吹き飛ばされました。風速はどうだったか、その時の気象庁の発表は風速39メートル、
業者は風速50メートルでも大丈夫ですと断言していたにもかかわらず、440枚のソーラーパネルうち風速39メートルの風で8割以上が吹っ飛んだ。その吹っ飛んだソーラーパネルどこに行ったか、道路に散乱しました。そして何よりも人々の住居、その住居の壁に突き刺さりました。その写真も見せてもらいました。家の近くに停めてあった車のフロントガラスにそのソーラーパネルが突き刺さりました。根こそぎソーラーパネルが吹き飛ばされたわけです。風速39メートル、この和歌山久美町でも風速39メートルの台風や風が吹くこと十分考えられることです。そのようなパネルが、そこは緩やかな丘のところでしたが、私たちが今日今見るところはほとんど崖っぷちの間際に、谷のような部分に貼り付けられている。もし上のソーラーパネルが1枚破壊されたら、雪崩を打って下のソーラーパネルも破壊していくだろう。そうすれば何が起こるか。土の中にカドミウムやセリウム、こういった猛毒物質が土の汚染を行います。水の中に、雨の中に流れ落ちると何が起こるか。水質汚染、この美しい須佐美町の水がカドミウム、皆さん覚えていると思います、痛い病やいろんなものを起こした猛毒物質です。これが水の中に入っていく。先ほど言いました、440倍のうち8割のソーラーパネルが39メートルの風で吹き飛んだ。えりも岬のえりも町、そこはもうソーラーパネルは設置していません。それが聞きましたら、被害者のお宅に聞きましたら、4年間に4回ソーラーパネルが吹き飛んだ。1回じゃないんですよ。4年間にこういう形でソーラーパネルが吹き飛んだ。そうしましたら、業者は強化します。安全なように頑張ります。固定します。その挙句が440枚のうち風速39メートルで8割の300枚以上が吹っ飛んで家や車や道路に散乱する、極めて危険な状況が起きたわけであります。私が見るところ、そのえりも町の条件よりもはるかに危険で危ない、そういう状況がこのメガソーラー3カ所事業をやっておりますが、そういう場所に設置されている。須佐美町の皆さん、本当にいいんですか？本当にいいんでしょうか？こんなことを町長に許していいんでしょうか？目先のわずかなお金、それも土地を売ったお金が入るだけ、もちろん裏で何が動いているかは証明できません。しかし普通だったら、事業をやらせるんだったら、その事業収入の一部を町に納めなさい。当たり前のことじゃないですか。それが今何が起きているかというと、メガソーラーをやるから土地を売ってくれ、利用させてくれ、こういう形で全国のそういった町で中国共産党政府、その一部であります上海電力がこのメガソーラー事業を進めている。
大阪あるいは北海道の釧路湿原、なんと20万枚国定公園のソーラーパネルを20万枚あのタンチョウズルで有名な釧路湿原、ここに設置しようとしている。専門家たちは釧路湿原の北オオサンショウウオ絶滅するでしょう。もっと言えばここは太陽が豊かなところですが、釧路などというのは霧で有名になる。12月から4月まで雪に閉ざされる、氷に閉ざされる。そんな中で効率も悪いのに発電できる時間は半年ぐらいしかない。それも半年の中で曇りの日があれば雨の日もある。極めて効率が悪いのにこういう形で事業、メガソーラー事業をやるから土地を買わせてくれと、中国共産党政府の上海電力その他は北海道の土地を買いまくっている。目先の金に目がくらんだそういう人間たちが土地を譲り渡す、売っている。須佐美町も同じではないんでしょうか。二階俊博さんのその地元と言われるこの町、中国共産党にどれだけ利便を与えているか皆さんはあまり知らないと思います。私たちが皆さんに本当に考えていただきたいのは子供たちのことです。未来の子孫のことです。水質汚染、海を汚し、川を汚し、この和歌山の須佐美町の大地をこんなものでソーラーパネル10年経てばほとんど廃棄処分にしなきゃいけない。廃棄処分のことを聞いてますか。町長に聞きましたか。皆さん、町会議員さん聞いてくれましたか。誰が保証するかわからない。全国のやり方を見れば転売どんどん転売しながら誰が責任があるかわからない状態になっていく。これが現実です。皆さんちゃんと町長さんに要求しておいてもらいたい。廃棄処分をするとき町長は責任を持って自前のお金でもいいからこれをきちんと住民の命と生活を守るためにこういうことをきちんと自分で義務を果たすように責任を取ってもらわなきゃいけない。このことを住民の皆さん考えてください。私たちは全国各地のメガソーラーのその場所に訪ね調査し、そしてこの須佐美町が極めて危険な状況にある、子供たちが危ない、須佐美町の自然が危ない、もっと言えば自然を破壊することは心を破壊することになる、ふるさとを破壊することになる。今だけ金だけ利権だけの政治がこの須佐美町に今行われようとしている。今が住民の皆さんの踏ん張りどころであります。私たちはもちろんまた何度も須佐美町に来るつもりです。こんな自然破壊を目先の金のために実行する町長の政治を私は日本人として、日本国民として許すことができません。みんなでふるさとを守ろうじゃありませんか。この日本の国の誇りともいえるこの美しい町須佐美町の自然、空と海と川、山、そしてその山の木々たち、守っていこうじゃありませんか。皆さんでみんなで守ろうじゃありませんか。これは未来の子供たち、未来の子孫に対する私たちの義務であり責任じゃないでしょうか。どうか皆さん、この町にも本当にこのふるさと須佐美町を心配し愛し
自然を守りたい、そして良きほどふるさとの自然だけでなく人の心も守りたい、お金で動くような、目先のお金で動くような、そんな町にしてはならない。山本さんという本当に立派な住民がその先頭に立って戦ってきてくれました。こういうことを私たちは希望と言います。言いにくい、誰一人なかなか動けない、そういう中でも一人でも0と1は違う。子どもたちは無数のこれから生まれ育っていく子どもたちのために、須佐美町の自然を守るんだ、こんな目先の金で動くような住民感情、心を作ってはならない、そんな思いで山本さんは立ち上がってくれています。私たちの全国で自然エネルギーという自然破壊、目先の金に動かされて次々に大事な自然を、木を伐採し、自然を破壊し、そして土砂崩れまで起こして天として恥じらい業者たち、今回これを私たちは見ることになりました。日本文化チャンネルさくらではこれを報道します。全国で報道します。こんな情けない金に目がくらんだ人間たちがこの美しい須佐美町の自然を破壊しようとしている。良き日本の心、日本のふるさととも言える和歌山県、そしてその典型たる須佐美町、これを金儲けに目がくらんだ連中の卑しい根性で怪我させるわけにはいかない、そんな思いで本日立ち上がりました。こちらは国盛州全国協議会、頑張れ日本全国行動委員会、そして新党国盛でございます。私たちはこの日本、和歌山、須佐美町、自然とその優しい人の心、自然と人間が一体となった、こういった心を守る政治団体であります。私たちは大企業や組合や、あるいは宗教団体、カルト団体、外国勢力、こういったところから微体一文受け取らない国民運動団体でございます。だからこそ利権に目がくらんだ連中には一番怖い存在でございます。厄介な存在であります。私たちは金を要求しない、ただ自然を取り戻すこと、和歌山の本来の美しい自然を取り戻させる、こういった原点に帰る、日本国民としての原点に帰る、その運動をこの町でも皆さんの手で広げていただきたいと思います。何よりもこの事業の特徴は、本気でふるさとを愛してない、本気で自分のふるさとを大事に思っていない、金儲けの手段、金儲けの場所としてしか考えていない人々が、この町役場に町長を先頭にこういう人たちが救っている、これを私たちはきれいさっぱり掃除をしていかなければならない。その掃除機になるのは須佐美町の住民の皆さんであります。幸い山本さんという人間的にもふるさとを愛する心においては誰よりも負けない、そういう方がこの運動、私たちのにもいろいろ教えていただいております。私たちは北海道から沖縄までこのメラソーラの危険、今その中でも例えば岩国や大阪、大阪はいつの間にかメガソーラ事業が日本国内の企業に発注されていたはずが、土地を提供しインフラ整備にお金を手伝って、結局今大阪のメガソーラ事業、上海電力がほとんどの株を占めるようになっている。電気売れのこと皆さんご存知だと思います。自然エネルギーを使うからといってプラスアルファで皆さんお金払ってるんですよ。
そのプラスアルファで無理に払った電気料金、この儲けはどこに行くんでしょうか。地元の企業に行くわけではありません。役場に行くわけでもありません。上海電力という中共企業が、中国の企業がこの儲けを持っていく。土地も森も皆日本の土地、太陽はお天道様ですから、誰にも注ぐ。でもなんで中国共産党の国営企業にお金が回らなきゃいけないのか。おかしいでしょ。そんなことやる人たちおかしいと思いませんか。これが須佐見町の姿かもわかりません。よくみんなで考えましょう。そして一歩一歩着実にふるさとを守る運動を皆さんでしていただきたい、こう願うものでございます。電子変わります。はい。須佐見町の皆様、こんにちは。私は新党国盛、および国盛州関西代表の稲垣秀也と申します。この須佐見町を含むですね、和歌山に来て思うのは、やはり木の国というのは本当に木が豊かな国だということ、もっと押し広げて言えば、自然が大変豊かな、国だということです。先ほどメガソーラーの場所を、見てまいりましたけども、近くで見れば、大変ずさんな、施工がされていると、いうこと、本当に近くで見て、まだまだと、思い知らされました。本当に一般の方々から見えにくいところからところに作られているところを見てもやっぱり隠したいんだろうなと、言ったそういった、ことが感じられます。今、全国でもメガソーラーの問題出ておりますけども、隣の大阪では、この先島のメガソーラー事業を落札した日本の企業だったはずが、いつの間にか中国の国営企業である上海電力に、売り飛ばされていたと、そういったことがあります。あの中国の国営企業です。中国共産党の意図が、そこ息がかかっていないはずがありません。私たち、国盛の仲間は、大変危惧していることがございます。それは中国による日本の侵略、中国は日本に200発もの核ミサイルを向けながら、日本人を恫喝しながら、政治家を黙らせ、こびへつらいさせながらも、日本の土地、企業、人材、技術をどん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 買収していってるということであります。このままだと戦争にならなくても、時間が長引けば長引くほど日本は彼らに乗っ取られてしまう、そういった危機的な状況を、大変私たちは危惧しているわけでございます。中国は、50年以上の歳月をかけて日本国民を平和ボケにしたまま、眠らせたまま、日中友好の美名のもと隠れて、気がついたら中国のものになってる、そういった戦略を立てて50年以上の歳月をかけてやってまいりました。だから皆様がこのメガソーラーの問題、中国にどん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 、利権として持っていかれている状況、そういったところだけ見て、背後にそういった侵略されようとしている、日本が侵略されようとしている状況に思いが至らないのも、無理はないかもしれません。どこまでも大変狡猾なのが中国共産党であります。メガソーラーのを実際に請け負っているのが中国共産党の実質的な国営企業である上海電力であるということから見ても、その中国共産党による日本侵略の戦略的な目的がこの日本のメガソーラー事業にも隠されている、そう考えるのが、当然なことだと思います。だからこそ私たちはこういった中国共産党による何十年もかけて
日本を侵略しようとして、そして今もその本当に最後の段階まで来ている、そういった状況の中で、私たちは本当に長期的な視点に立って、自分たちのこの平和な自分たちのふるさとを守り、それを子どもたちに引き継いでいくんだということを考えなければいけません。地方が衰退している、経済が厳しい、そういった中で目先の金に目がくらんでしまうというのも、よくわかります。しかしですね、長期的に考えたときに、このメガソーラー事業というのは本当に私たちにとって利益があるものなんでしょうか。土地が中国に奪われていく、安定的な電力供給にはならない、景観が損なわれるだけではなく、有害物質が垂れ流される、10年の耐用年数を歌いながらも、所詮は中国の企業は売ってしまえばそれっきりであります。これがまた日本の企業に影響を負わされていくというならば、日本の国内で経済が回っていきます。また日本の企業というのは売った後のことも考えて、しっかりとした製品を作っていきますからまだいいですけども、そうではなくて、中国の企業というのは本当に10年の耐用年数も持たないような形で有害物質を垂れ流していく。それ以前にあのずさんな作りでは、台風が来た時に、あるいは土砂崩れとかで本当にもうそれで使い物にならなくなってしまう、そういった危険を秘めているわけでございます。皆様、この豊かな自然を育み守ってきた、ご先祖様たちからこのふるさとを受け継いできたわけであります。皆様はこの豊かな自然を子どもたちにも受け継いでいかなければいけないのではないでしょうか。短期的な視点に立って、目の前のお金を貪るようなことであっては、子どもたちの未来が守れないわけです。その利益には必ず毒が潜んでる。特に今、そのずっと述べた中国による侵略という、この毒が日本の政界の中枢に回り、その中心人物と目されているのが、この和歌山から選出されている、この王国の主である二階俊博氏。皆様もこの辺のところをよく考えて、このメガソーラーの利権には、その他の親中利権には、必ず中国による日本乗っ取りの侵略の、あるいは私たちの子孫に対する奴隷化の目的が秘められているという、長期的な視点に立って、ご先祖様から受け継いできた自然を、ぜひとも私たちの子孫にですね、受け継いでいかなければいけないのではないでしょうか。だからこそ、私たちはこのすさみに来て、実地に見学し、そのずさんさ、危うさ、そしてその背後にある大きな悪望、そういったものに思いを馳せて、こうやってすさみ町の皆様に、もう一度、考え直していただきたいということを訴えさせていただきたいと思います。新党国盛、そして国盛州関西代表稲垣秀也からの訴えでございました。どうもありがとうございました。では、シンガーソングライターのアンナさんです。すさみ町の皆さん、こんにちは。土曜日のお休みのところ失礼しております。ぜひ YouTube やお家の中の方、耳を傾けていただきたいと思います。今このすさみ町のメガソーラーについて、店主の方々が皆さんに語りかけさせていただいておりますが、私今日このすさみ町を初めて、来させていただきました。このメガソーラーの、とてもこのすさみ町のすごく無残な山が削られて、緑が本当切り刻まれて、本当に何て言うんですか、おもちゃみたいな、本当に、そして現実的にずさんな作り、そして有毒物質が垂れ流しにされるという
ものを今日現実的に見て、やはり私一番皆さんに知っていただきたいのは、やっぱりまだまだ毒有毒物質のことを理解されて知らないという方がいらっしゃるということで、有毒物質垂れ流されて、私は今日この深見町の町を車で移動させていただいているときに、とても自分のふるさとに似ているなっていうふうに思いました。それは2つ絞ると似ていて、私のふるさとも海があって山があって、でとてもこの深見町の木がとっても綺麗だなって思ったんですよね。それって清らかな土と本当にご先祖様が守ってきた本当に時間の積み重ねの清らかさだなって思いました。それが私静岡県の伊豆なんですけど、すごく似ていて、それが1つ目です。そして2つ目の同じところがメガソーラーです。私の県も知ってる方もご存知と思いますが、中国共産党に非常に振り寄っている新中の県知事でおりますが、首長です。ですのでその2点が一緒です。そしてこの自然破壊というものと、お金儲けのための自然破壊、そしてそれと真逆のこの深見町の本当に本当に綺麗なこの自然、真逆のものがあるっていう悲しさを本当に私は一人の人間として感じました。有毒物質っていうものが地に染み込んで、皆さんのもう大ですね、先ほどお話もありましたが、10年も耐久性も持たなくって、それこそ明日台風が来たらそれがどういうふうになるかわからないような、こんなものを本当に皆さんが一人お一人できるだけ考えていただいて、何て言うんですか、声を上げていただいたり意識を持っていただいて、皆さん一緒に戦ってですね、この深見町を守っていってほしいと思っております。で私も自分のふるさとのことを思いながら今日皆さんにお伝えさせていただきました。有毒物質のことを皆さんぜひ知ってください。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。シンガーソングライターの安田さんでした。それでは、京都代表の、岩崎さんから答え、していただきたいと思います。よろしくお願いします。近隣にお住まいの皆様、本当に土曜日の昼下がり、移ろいでいらっしゃる中、このようにマイク拡声器を使って大きな声でご迷惑をおかけいたします。すいません、ちょっといいですか、はい、向こうで一応講義に来ましたってことを今伝えに行ったんで、はい、ちょっとじゃあカメラ一瞬来てくれる、はい、で我々は、まあね、とにかくああいう今日これご存知かどうか分かりませんけど、環境衛生課でしたっけ、保健課なんですけど、今日行ったあれどこでした、アクトニクス州一番最初に行ったところはオムダっていうのが太陽光発電のそこのところのね、入り口の道のところに崖崩れが起きた、それ極めて危険な状況、つまり網が張ってあるんだから、そこからはみ出る形で土砂がバーッと広がってるんですよ。でそのメガソーラーの入り口のだいたい50メートルぐらいですか、その道にそういうのあるんでね、まあこれはお知らせとしてね、それ片付けたらどうでしょうかと、本当にちょっと通る人ともいると思うんでね、雨が降ったり雨がすると危険なんでね、そのまま放置することはいかがなものかという、これはちょっとお知らせしていただけないかなと思うんですね。ごめん、それがね、水水が崩れてたのは、馬ころぎのところにメガソーラーが山の上にできてるでしょ、そこですよ、そこの入り口のね、から50メートル、まあ30メートルぐらいかわかんない、そこのところが網が張ってあるんだけども、そこからまた土砂が崩れ落ちて、道をこう、ね、なってますんで、ネット上ではすさみ町発電所って。書いてあったね、うん、久見に町がついて久見町発電所っていうところですね、というところなんで、それはちょっと本当に危険な状態なんでね、
なんとか少し土砂をなんとか片付けるなり網を強化するなりね、なんか町としてあるいはその発電所にねやらせるとか早急にやった方がいいんじゃないかなと思います。というのをこれ町長に水島が強くこれそれから今日は山本さんにそれを案内してもらったんでね、山本さんからもそういうねこれは人命にかかることなんで、ぜひよろしく対処してもらいたい。で対処してもらったらその結果をね町長の返事とかそういうのは山本さんの方にご連絡いただけますか。で、まあ、今日もちょっと我々言ってますけど今私たち北海道のこの間襟裳岬メガソーラーのところでやって440枚のうち8割320枚ぐらいが当てて飛ばされたんですよ。飛ばされて家の壁に衝突したり道路に散乱したり車のフロントガラスに突き破ったりとかそういうことが実際起きてるんでね、ああいう状態が危険だなと思ってまして、それからいろいろ釧路の、20万枚やるって言ってるね、まだ一部ですけどもそういうとことか山口県の岩国の上海電力、それから今そちらの方が知ってる大阪の そこのね上海電力がやってる、そういうのも非常に危険な状態になってるいうことなんで、もしあれだったらこれは要望ですけどもしっかり点検してもらいたい。特に今日最後からの古い音楽家になって崖下にあれは何でしたっけ、一番最後に、あそこはフェニックス州のメガソーラーですね。あれはね、我々も前に来て少女に言ったんですけども、こういう扇形の掛けでね、上に2枚乗っかってこうなって1本でやってるんですよ。普通は4本やっても危ないのにね、あんな崖のこういう流れになってるのになったら上の1枚が崩れたら全部下に落ちますからね。これ実際私エリモン町で見てますから。でこれ日本文化、ここにあります日本文化チャンネル桜で私がレポートやってますから、1週間前ぐらいからちょっとレポートやってますからね、それ見てくださいと。本当にこれいい悪いじゃなくて、まず人命にかかる問題だし住民のそういう生活とかねそれにかかる問題なんで、もう一回総点検を本当してもらいたいってことですね。こういうことがあるってことそれをお伝えください。はい、よろしくお願いします。じゃあ結果は山本さんの方にお願いします。私、あなたは私知らないでしょ。知ってます、はい、知ってます、はい、で私まだ役も行きますからね、あなたの名前だけ教えてくれません。村田さん、村田さんね、はい、日直だけで申し訳ないけど、ちょっとそれ繋ぎやってください、ね、ちょっと危ないんでね。で、はい、今度議会19日になるから、もしかしたらこの日も行くかもわからんから、まあ声かけさせてもらいます。いろいろあるね、はい、はい、ありがとうございます。というようなことで、今今日の日直の方にねお話をして、道路の崖崩れのところこういうものをなんとかしてください、それから最後に見たメガソーラーのね扇形のさっきね西本さんがね教えてくれた極めて危険な扇形で1本で坂の崖のこういう感じのねところでやってる、これも危険だから。で今襟裳町で440枚のメガソーラーのパネルのうち320枚以上が吹っ飛ばされたと、風速39メートルですね。このことをちょっとお話して早急に道路の崖崩れのところあれは対処するように、それからこういうものをもう一回総点検したらどうだということを町長にお願いするように、で山本さんに今ちょっとお話しいただいて、ご返事は山本さんの方にしてもらおうということ、これは右とか左とか問題じゃなくて住民の命や、ね、生活の問題に関わりますから、そういう形でやらせてもらいました。山本さんどうもありがとうございます。と、はい、いうことで結果はまた山本さんとも連絡取りながらやりたいと思います。岩崎さんすいません、じゃあ続けてください。ご近隣の一枚の皆様、昼くらい、土曜日の日曜日、お休みのところ、マイク拡声器を使って大きな声でご迷惑をおかけいたします。私たちは、皆様に、この自然豊かな和歌山に来て、そして山本さんという、和歌山の
歴史やそして有名な地層、こういうところをご案内していらっしゃる方に、このメガソーラーこの、の場所を案内していただいて本当に唖然としました。皆様ご存知ですか、ご近隣の方、太陽光パネルというと何か自然に優しいものだ、優しいエネルギーだ、原発よりもいい、そういう情報に惑わされて皆様賛成なさっているのかもしれませんけれども、これはそもそも上海電力がメインで動かしている外国資本による、日本を侵略するということにもつながりますし、そしてせっかく、エネルギーというのは私たちのライフライン、命のもとですよね。電気がないと私たちは、まあ、一日も生きていけない。こんなところを上海電力という外国資本に譲り渡していいものか、そしてその私たちが払った電気代の利益は全部中国に流しているんです、外国に流しているんです。外国資本が来るということは、何か和歌山の人は活性化して、日本が今ね景気が悪いから、事業がこの和歌山に新しい事業を持ってきてくれないなら、これが和歌山の活性化につながるならいいんじゃないって、きっとそういう、議員さんたちから地元の方たちからのご案内を信じていいものだと思ってなさってると思いますけれども、その実態は、まあ我が国によからぬ思いを持った国々、そういうところを利することになって日本を弱体化させる。しかもこれは、今までお話しさせていただいた弁士がルル述べてましたように、決して安全なものではないんです。原発が怖くて太陽光パネルが安全というものではないんです。あのパネルの中には、カドミウム、そしてセレンという放射線物質も入ってるし、カドミウムは体に害をする、そういう物質が入ってるんです。そして、皆様ご存知のように、この自然豊かなこの和歌山の木々を切り裂いて伐採して、そしてそこに建てるという自然破壊、自然破壊の以外の何物でもないんです。皆さんここでもう一度改めて考え直していただきたい。この太陽光パネルが和歌山のためになっているのか、そして日本のためになっているのか、そして私たちの子供、孫のために本当にいいエネルギーなんでしょうかっていうことを改めて考えていただきたいです。和歌山の方が悪いとか、和歌山が悪いと言ってるのではありません。みんなやっぱり和歌山が良くなるように一生懸命考えてなさってるんだと思うんですけども、この情報を与える方々、まあ議員さんの方はじめね、もうその方たち、今の議員、今の政治、まあ私たち今特に LGBT ということの問題でも反対してますけども、これも見ても本当に自分たちの利権のためなら日本の将来どうなってもいい、今の日本人も苦しんでもいい、こんなことを思ってる国会議員、地方議員、ね、それが多いんですよ。和歌山にもう一つ問題があるのは IR カジノですよね。カジノ、博打ですよ。これしかないわけじゃないんです。和歌山は見てください、自然豊かな山があり、そして海、漁港があり、そして田んぼがある。第一次産業に予算を割いてもらったら十分に日本の活性化、和歌山の活性化につながる日本の希望の土地なんです。だから地元の議員さん、そして県知事にぜひ、地方交付税交付金をしっかり取ってきて、和歌山のこの豊かな自然を利用した第一次産業をもう一度復活して、和歌山、私たちの子々孫々に誇れる和歌山を作っていこうではありませんかという声を上げていただきたいんです。ぜひ皆さん、私たちも一緒に声を上げさせていただきますので、地元議員さんにぜひその声を伝えてください。では弁士代わります。はい、岩崎さん、ありがとうございます。それでは宇佐美町の環境、あるいは自然、そして人の心、山、川、海、そして空、これを守ろうと先頭に立って戦っておられます、
山本さんに一言いただきたいと思います。よろしくお願いします。あ、はい、山本さんです。私たちはもちろん須田美町の出身です。10年前この自然豊かなふるさと須田美町に帰ってきました。で、いろいろこの須田美町考えてるんですが、本当にこの山、海、川があってですね、自然に恵まれた素晴らしいところです。例えばここにはですね、あの私たちはこの、民泊というのをやってるんです。その子どもたちが、都会の子どもたちが来てですね、須田美町で体験してくれるんですけど、こういうことも取り組んでおります。さて、この素晴らしい自然豊かな須田美町にですね、メガソーラーというのがあります。メガソーラーというのは巨大なパネルを敷き詰めた、この太陽光発電のことです。そのメガソーラーが実はこの御嶽の近くにもできようという計画が持ち上がっています。御嶽というのは、シーパレスという古いホテルがあった近くですし、その近くには、古墳も隠された場所もあります。こういうところにですね、メガソーラーの話が持ち上がっています。で、今日は皆さん方に来てもらって見ていただいたのは、この新たにメガソーラーができようとしている御嶽のところと、それから馬ころという山の上ですね、ここも見てきました。先ほど言ったようにこの崖崩れが起きているのはこの御嶽の上のメガソーラーの近くです。最近はこの気候変動によってですね、雨が多いですね。特にこの熊野地方、南紀熊野地方は雨が多くて、近民法にも報じられておりますが、本部方面でも山崩れで通行止めになってますね。こういうふうに雨が降って大雨になりますと災害が大きいです。で、このメガソーラーなんですけど、もう一つ見てきたのはフェニックス州局の上のメガソーラーですが、これは山の上に乱雑のような感じでパネルが敷き詰められている、並べられてますね。で、下には世界的に有名なフェニックス州局があるわけですけれども、まあここも本当にそういう意味で言えば、そのいつこの風圧にあおられてパネルが引き抜かれるか、そういうことも心配ですし、それから太陽光発電、メガソーラーは本当にエコなのか、この山の生態系を壊してですね、環境破壊して、さらにはこの使われなくなったメガソーラーの処理が大変ですね、有毒なものを含んでますから、処理しようと思ったら大変なことになります。こういうものが事例があった時にしっかりと処分しないといけない。これ一体誰がするんでしょうかね。こういうことも含めて、やはりメガソーラーというものに対してはですね、しっかりとこう見識を持ってですね、考えていかないといけないと思いますね。まあ、こういうことを改めて私は今日皆さんと視察、回りましてですね、聞いていただいて感じました。どうか行政の皆さんもそうですし、町民の皆さんも目覚めてください、こういうことに。先祖代々続いてきた森林、山、大地、こういうものが壊されていっていることは、本当に子どもたちに豊かな自然を残せるか、そして須田美町は素晴らしいところだと言って子育てができるのかどうか、こういうことにも関わってきます。皆さん一緒に、語り合い考えていきましょう。以上、私の最後の言葉とさせていただきます。ありがとうございます。山本さん、ありがとうございました。本当に心からふるさとを愛する、方でないと言えない言葉と、いうことであります。子どもたちのためにも私たちは頑張らなきゃいけない責任と義務があるということでございます。ここは、ね、時間がなくなってきましたので、でも一言ずつで、ね、本当に一言ずつ皆さん、よろしくお願いします。じゃあこっちから回ってきますね。
はい、はい、今日もメガソーラー見せていただきました。あれはまずいです。他のところでは同じようなことないように皆さんに伝えていきたいと思います。はい、ありがとうございます。では、関東代表、はい、よろしくお願いします。私は今日千葉県から来たんですけれども、まあ、千葉県はですね、地名で勝浦だとか白浜だとか、それから醤油の会社ですね、決めた山沢野田醤油という、まあ、これ全部ですね、和歌山から千葉へ移った先人たちが作ったり地名住み着いた、まあ、文化の、その結果なんですよね。で今その千葉県でもですね、ソーラーパネルいっぱい設置されているんで、あんまりこう大きなことは言えないんですけれども、まあ、千葉県でもですね、山倉ダムというところで、要はその湖に、ダムですから、まあ、水面ですね、そういうところに浮いているパネルがですね、まあ、台風で飛んだりとか、まあ、信じられないかも分かりませんけれども、何もないのに発火したという現象があります。まあ、このすさみ町のですね、先ほどちょっとパネル見てきましたけれども、そこが自然発火した時にはですね、もうこれもう山火事になるのはもうすぐに分かるわけでですね、もう本当にこの木を切ってそこにパネルを設置するというのは本当にもう自然というか日本国の冒涜の何者でもないと思います。要はこれですね、ぜひすさみ町の方、市役所へどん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 抗議してですね、撤去してもらうように、そして新たに、設置をしないように、要は働きかけるようにお願いしたいと思います。いいです。いいところでございます。はい、じゃあ続いて、はい、国日本出関西西本です。とさっきね、三島議長も言ったように、非常に見てくれもね、不安定な設置の仕方で設置されています。さらにですね、まあ、言いたいのは太陽光それぞれをつないでいるケーブルの接続部っていうのが風雨にさらされるんですよね。夏は暑いカンカン照り、冬はもう寒いとこ、それでですね、だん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 こう緩んできて、そこからまあ、漏電じゃないんですけれども、接触不良ということが起こってきます。でそこから発火して、いわゆる火事になったという事例もちょっと業界誌なんですけども載ってました。私もう少しその点を勉強したいんですけれども、まあ、そういう危険性もあります、うん、ということ で、しかも発電量は非常に不安定です。要は発電の大きさでなくて、いかに安定して、周波数と電圧が一定の電気を送るかっていうのが今日本っていうか世界中で、日本だけでなんですよね、こんだけ安定してる電気を送ってるのは。まあ、そういう、まあ、皆さん日常ね、スイッチパッと入れたら電気がつくから、あんまり気がつかないと思いますけれども、そういうところにかえって太陽光、メガソーラーっていうのは不安定な要素を起こしているということを、まあ、割愛して申し上げたいと思ってます。以上です。はい、どうもありがとうございます。はい、はい、じゃあ自然豊かな和歌山、そして木々も海も豊かな、これだけ綺麗な岡山に太陽光パネルはいりません。私は、国盛り中関西、大阪から来ました、キラと言います。先ほど山本さん、現地の方に案内してもらって、太陽光パネル見せさせてもらいましたけど、山の傾斜にものすごくずらっと太陽光パネル並んでました。そして、なんかいろんなごちゃごちゃした方向に向いてました。本当に美的センスもないような設計です。そして、この太陽光パネル、先ほどの電気言ってましたが、安定供給もできない。そして、国民にとっても、こういったものは、中国にお金が流れていきます。私たちも潤わない。こういったもの、私たちの日本にはいりません。和歌山にもいりません。私はそう思います。以上です。はい、どうも。はい。はい、国盛水中部の藤田です。千年も前の平安時代に貴族がこの、熊野大社をお参りに行くという、そういうその道ルートの中の一つ、大辺地というのがここのすさみ町にあるわけですよね。すさみ町には歴史と文化、自然、それが詰まっている。そこにメガソーラーというのは本当にふさわしくないと思います。
そしてメガソーラっていうのは発電効率が悪くて 20% ぐらいで非常に悪いということで全く意味がないと思います。皆さんで声を上げてメガソーラ反対運動をしていただきたいと思います。はい、ありがとうございます。社長、あ、決めた。どうしよう、喋ること決めてないな。皆さんこんにちは。この西の山めっちゃ綺麗ですよ。見てください。あの山綺麗です。なんかね、結構杉山ばっかりですからね、こういった草木ってめちゃくちゃ綺麗ですよね。よく見たらカラスとかがおったりとかしてね。で、今日はあっち側のメガソーラー行ったんですよね。でもね、意外とトンボとかは結構いましたよ。トンボとかは結構いました。皆さんね、別に太陽光パネルっていうのはカドミウムって言って、痛い太陽の原因になるようなものが入ってたりとか、セレンとか髪の毛が抜けていったりとか、そういった原因になるものとかが、入ってたりとか、いろんなものあるんですよ、他にも名前とか。だけどね、例えば、今川とか、皆さん方はどうかわかりませんけど、村によってはね、なんとかアップ、ランドなんとか、そういう風な農薬を使うところってやっぱあるんですよ。で、そういった農薬っていうのが川に流れ込んで、結局そこの土地のヤゴを殺してしまって、トンボがいなくなってしまってるっていうことってあるんですよね。で、別に、太陽光パネルだけの話じゃなくてね、私たちは自分たちの生きるそういった土地をやっぱりもうちょっとみんなで愛すっていうブームをすさみから起こしていきましょうよ。ねえ、みんなでできることをやっていきましょう。僕から以上です。はい、どうもありがとう。皆さんこんにちは。私ですね、なんか車の間日頃は、大阪府の堺の方で暮らしておりますが、配偶者の若宮とですね、このすさみの町がとても好きで、この自然が好きで、こちらの方のリゾートマンションを買い、ゆくゆくはですね、次の住みかとして最後はすさみで二人でもう人生を閉じようということで移ってまいりました。しかしながら本日皆様お話しされている通り、メガソーラーとんでもないです。私にリゾートマンションを契約したときに、そんなそこまでもね、メガソーラーとかああいう自然破壊はなかったんです。しかしながらどんどん日に日にね増えていくような状況で、もう自然破壊がなされている。で、本日ねシンガーソングライターの方とも一緒に、見て回ったんですけど、メガソーラーの下に大きな木イチゴ、とっても大きなイチゴがあったんです。で、それってね、普通は美味しかったね、食べたいね、だけどよく考えてください。そんなここまで大きくなることはないんです。通常は鳥やヘビが先に食べるんです。でもヘビや鳥が食べないイチゴ、それはメガソーラーの下に生えていた大きいイチゴです。鳥や自然界のものというのは有害物質にとても敏感で、有害なものを食べないんです。だから、あの木いちごはものすごく大きくなっていて、あんな大きくなることはありません。という話を今もしていて、太陽光パネルの、エネルギーは、クリーンエネルギーではなくて、我々、先ほど一緒に話をしていて、ブラックエネルギーじゃないかと。これから太陽光パネルのエネルギーは、我々はブラックエネルギーと呼ばせていただきたいと思います。どうか自然を取り戻しましょう。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。では、はい、では、マイクを変わらせていただきました。サミ町の皆さん、こんにちは。私たちは栗森修と申します。私は今日、神戸からこちらに、やってまいりました。本当に自然が豊かでいい土地ですよね。皆さんの、お気持ちもよくわかる、経済的事情もよくわかる。でも太陽光パネルは中国だけが儲かるんですよ。皆さん、皆さんの将来を破壊する、自然を破壊する、川を破壊する、山を破壊する、全てを破壊していきます。
ですからよく考えていただきたい。今だけ本当に目の前のほんの小さなお金のためにこのような太陽光パネル、これを敷き詰めることが須佐美町の皆さんにとって本当に正しいことなのかどうか、今一度皆さんよければ考えていただきたい。私はそういうふうな思いで今日この町を見させていただきました。これだけね、豊かで本当に恵まれた場所がある、これを大事に次の後世の皆さんのお子さんやお孫さんが家に帰ってきた時に、ああやっぱり久美はいいなって思えるような町にしたいじゃないですか。そうでしょ。だったら太陽光パネルやめましょうよ。こんなもんいらないでしょ。中国だけが儲かるんですよ。皆さんも日本も、そして皆さんのお子さんやお孫さんも誰一人豊かにならない。これをよく考えていただきたい。私からはそういうことだけで、よろしくお願い申し上げます。ありがとうございました。はい、中村さんありがとうございます。皆さんの声を聞かせてもらいました。これから、スーパーのところで、そうですね、あの、大桑だっけ、ね、大桑さん、そこにちょっと行きましょう。あまり時間ないですけども、とにかく今日は、山本さんのおかげでね、今、当直の方ですけども、あの崩れた道路、なんとか早くしなさい。それから先ほど理事長さんからも出た極めて危険な扇形のね、ああいうもの、こういうものに対してもう一回再調査しないすべきじゃないか、この2点を要求して、当直の村田さんご了解いただきました。山本さんにご連絡してもらうそうです。以上で須佐美町の町役場の街頭演説活動を終えさせていただきます。周辺の皆様、お騒がせ申し上げました。大きな声でいろいろありがとうございました。でもやっぱり私たちは和歌山が好きです。須佐美町が好きです。自然の豊かな、子供にとって誇れるふるさとをずっと守っていただきたい。日本の誇りとしての須佐美町、自然を守っていただきたい。山本さん先頭に心ある人たちが頑張ってくれています。日本の希望でございます。皆さんよろしくお願いします。ありがとうございました。以上で終わらせていただきます。傾斜地にそういうものを設置している極めて危険な状態である。私は先日行きました北海道の襟裳町で39メートルの風速の町で440枚のパネルのうち8割320枚が風で吹き飛ばされ、家の壁に突き刺さり、止めた車のフロントガラスを打ち破った、こんな状況の現実をお伝えして、ぜひ再調査をして住民の命の生活の安全を期してもらいたい、これをお願いしました。いうことで今日は、大変危険なメガソーラー、自然破壊をしてしまう自然エネルギーと称して自然破壊、そして海や山や川、山を汚すことは川を汚すこと、海を汚すこと、これはこの運動の先頭に立っておられる山本さんの言葉でございます。どうか皆さん、ふるさとを守りましょう。子供たちの命、危ない状態に陥っています。ソーラーパネルの皆さん、本当にこの危険を知ってください。カドミウム、セリウム、痛い病を起こしたその物質がソーラーパネルの中に入っています。そしてそのソーラーパネルが9割方、中国製、そしてウイグルというウイグル人の奴隷労働、こういう中で作られたとても人道上許せないパネルがこの須佐美町のソーラーパネルの事業に使われている。人の命を守りましょう。ありがとうございます。ありがとうございます。みんなで子どもたちの未来を守ろうじゃありませんか。水質汚染、土を汚してはならない、ふるさとを汚してはならない、子どもたちの
心に誇りを持って生きられる暮らしをしていけるふるさと佐美町を作りましょう。よろしくお願いします。それでは皆さんの意見をそれぞれ聞いていきたいと思います。またお越しください。佐美町の皆さん、スーパー大桑に来られている方、皆さんこんにちは。私は大阪から来ました、国盛州関西のキラです。先ほど山本さんという地元の、下見町の歴史であったり文化、そしてこの山や川を大切にしていらっしゃる方に案内されて太陽光パネル見てきました。山の斜面に太陽光パネルがあちらこちらの方向を向いて作られていました。そしてほとんど風が吹けば飛ぶような、全く頑丈でないような作りをして、そしてその山の斜面、仮に土砂崩れを起こしたら吹っ飛んで、そしてその周辺に太陽光パネル飛んでいき、バラバラになる。そうなれば太陽光パネルの中にはカノミウム、セリウム、こんな痛い病のような起こしたような危険な物質が入って、それが私たち下手したらなんか飲み水とかに含まれるかもしれない。何が起こるかわからないんです。そしてこの太陽光パネルはほとんど中国産。私たち国内で回っていたら経済が活発に持ったり、何か質問があれば下見町の市町村、こういったものに工事したり質問してください。私たちが興味を持ってアクションを起こしていかない。メガソーラーを見てきたんですけれども、今ある本当にフェニックス中局と言われる綺麗な国定公園の上にあるメガソーラー、ただ山の木を切っただけで、あの急斜面に無造作に太陽光パネルをいっぱい貼り詰めてます。なんであんな風にして貼り付けたのか。作るだけでも、ああやって木を切ってああいう太陽光パネルを貼り付けるだけでもかなり大変な仕事なんじゃないかなと思います。普通であれば平らなところを作って、でああいう、太陽光パネルを敷き詰めるのが普通だと思うんですけども、方向もバラバラ、本当点でバラバラで、何のためにああいう太陽光パネルを貼ってるのかなっていう感じで、なんか情けないように思いました。以前、映像とかで見てたんですけども、今日本当に実際に行ってみて、なんかなんだこれはっていうふうに思いましたね。皆さんもなんかそういう気がするんじゃないかなというふうに思います。それからまた新しいところが十数年前に廃業になったホテルの近くに作られるっていうところを見てきましたけれども、あのホテルも今もう廃墟になってますけど、素晴らしいホテルだったんだなっていうふうに思います。山本さんに聞いてもものすごく流行ってたホテルだっていうふうに聞いてます。あそこをリノベーションして、観光客が呼べるようになれば本当に素晴らしいところなんじゃないかなというふうに思います。もう360度海を見渡しながら、風の音を聞きながら、波の音を聞きながら、潮の香りをかきながら風呂に入って、酒でも飲んだら本当最高だろうなっていうような、そんな素晴らしいところをあのまま廃墟にして、その近くに、ソーラーパネルを張り詰めて、でもし台風とかが来てそれが壊れて飛ばされて海でも落ちたら、まだ海が汚染されて、この綺麗な和歌山の海が、汚染されて魚も死んで、もう本当にダメになってしまうんじゃないかなというふうに思います。本当にこの素晴らしい和歌山の自然をもっと大切にしなきゃいけないなというふうに思いました。はい、下見町の皆さん、こんにちは。私は大阪から来ました。国盛州大阪西本と申します。先ほど皆さんと同じように私もメガソーラー見てきたんですけれども、とにかくですね、皆さん気づいてください。ああいうメガソーラーが増えてきたっていうのは、ここ、5年ぐらいのことなんですよね。それまでは全然そういうものやってませんでした。というのは、技術はですね、もう20年も30年も前からあったんですけれども、そういう電力の安定した
あるいはですね、もう皆さんの生活にプラスになるっていうものではなかったんですね。ところがですね、なんか政治的にそういう風になるもんだと思わされて、全国であちこちのメガソーラーができてきた。だけど皆さん、現実問題、電気料金どうです？ここ数年ずっと上がりっぱなしですよね。それでいて夏になったらクーラーを控えてくれとか、大阪のね、都心部のマンションっていうのは空調、エアコンとか電気がなかったら生活できないようなね、そういうマンションね、いっぱい建ってます。でも節約してください。一体何やってるんですかっていうことを言いたいです。そういうね、ものが太陽光発電の本質的なものです。皆さんね、そういうことで三味町の皆さん、一つね、ご理解いただいて、ご賛同いただけたればと思ってます。以上、私からです。失礼します。スーパーオークはお買い回り中の皆様、そしてご近隣にお住まいの皆様、マイク拡声器を使って大きな声で申し訳ございません。そうなんです、先ほどの弁士も言ってました通り、皆さん電気代上がってると思いませんか？私は主婦として本当になぜね、太陽光パネル太陽光パネルといってあっちでもこっちでも立っているのに、で原発は止められてますよね。皆さん、ここにおかしさ気づいていただきたいんです。原子力が危なくてね、太陽光パネルが安全、まあそれで、電気効率悪いけれどもね、じゃあ太陽光パネルに自然をね守ってくれるからっていうなら話は分かります。でも太陽光パネルどこに立ってますか？皆さん、この自然豊かな和歌山すさみ町、この近所の山を切り崩して、そうしてベタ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 、もう無差別に無計画に貼ってあるんですよ。あれぐらいだったら全然電気量って大した発電もできてないんですよ。そして風光明媚な、このどこを切っても風光明媚なこの和歌山の地の至るところでまた新しく開発しようとしてますね。それでまあ、それでもせめて電気代が安くなるならね、環境に悪くても電気代が安くなるなら、それならまあまだ納得もできます。でも見てください、日本中値上げですよ。値上げ値上げ、電気代値上げ。関西はおかげさまで原発が2基でしたか、動いているから値上がりしないんですよ。これを見ても議員たちの言うことがいかに欺瞞で嘘でねなのかということ、なぜこれがこんな嘘に絡め取られた原発がね、意地でも進められていくかというと、儲かるのはその議員だけ。そして特にこの上海電力という中国の外資メーカーが作っているんですね。そこにお金が流れるんですよ、私たちが払っている高い電気代が。主婦の皆さん、家計を預かる主婦の皆さん、しっかりこのことに気づいていただいて、家計を守り、家族を守り、日本を守り、そして何より私たちの子供たちを守るために知恵を出していきましょう。政治に目を向けていきましょう。一緒に声を上げていきましょう。よろしくお願いします。はい、どうもありがとう。はい、千葉から参りました国丸市関東代表の大藤と申します。先ほど水間社長がですね、ウイグル人の強制労働によって作られたパネルというふうに言っておりましたけれども、じゃあ具体的に強制労働ってどういうことかというとですね、まあ、まずそのパネルがなぜこんだけ、世界的にこう中国産が要は流行ってるかというとですね、これはまず、私の知っている会社もですね、ソーラーパネルをやっておりました。もう二十何年前ですね。そしてそこの会社のパネルはですね、パネルに布をかぶせてですね、一部でも要は光が当たればですね、発電するという非常な優れもののパネルでした。しかしですね、今この中国産のパネルというのはですね、一箇所かけれるだけでそのユニットのが発電しないんですよね。それほどダメな製品なんですよ。しかしなぜこれがこんなに流行ったかというとですね、要はその当時、昔もですね、
どうしても変換器が10年しか持たないんで、要は保証もですね、10年しか作られなかったんですよ。それがですね、要は中国は20年保証を出したんですね。そして日本のシェアを全て、中国産で埋めてですね、そしてその会社はいつの間にか潰れました。ということで今どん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 中国産があるわけですけども、もう一つ原因があるのはですね、要はパネルを作るのにですね、非常に先ほどからのパネル害があるものがあるというふうに言っておりましたけども、レアアースというものを使うわけです。そしてそのレアアースを取るときにはですね、非常に人体に有害なものがあるんで、要は安全対策として防護をしっかりしなきゃいけないんですよね。それをですね、中国共産党はですね、ウイグル人にもうそのまま掘らせてるわけですね。でとてもさすがにそういうことは先進国ではできないので、要は中国製のパネルがバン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 出来上がっていくということでですね、これはまさしくですね、要はもう電気代も含めて中国の一人勝ちということです。で結局ですね、これで要は日本の土地を買い、そして、どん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 日本の領土が、まあ、中国の、手に落ちていくということでですね、そしてまた人口もですね、どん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 中国人が入ってくるということはですね、これも明らかにですね、日本乗っ取りの計画の一部だということを認識していただいてですね、これはまさしくすさみ町だけのことではなく日本全国のことだということで、すさみ町の方にもですね、声を上げていただきたいと思います。以上です。はい、はい、お買い物中のすさみ町の皆さん、ぜひ今までの話と重複しますが、短くお話しします。このすさみ町の太陽光パネル気になっている方々いらっしゃると思います。で、すさみ町のこの皆さんの土地には有毒物質だけが残り、利益は1円もありません。利益が皆さんの土地に有毒物質を垂れ流して太陽光発電という名の非常にお金儲けだけのものが行われて、お金は中国と、そこと結びついた議員だけが儲かるという状況になっています。私のふるさとの県も同じ問題を抱えていて、ふるさとの皆さん本当に抗議活動を頑張っておりますが、お金に絡んだ議員たちはもう本当に頑として利益を得ようと必死です。すさみ町の皆さん、ぜひ皆さんが気にしておられる太陽光パネルは有毒物質垂れ流して1円もすさみ町には入ってこないという構造を知ってください。よろしくお願いします。すさみ町、コークワの皆さん、ちょっと聞いてください。太陽光パネルっていうのはそう何年も長い間使えるものではありません。いつか捨てなければならない。その捨てる時がピークがですね、2030年とか2040年とかだって言われておりますけれども、その時に処理場が追いつかないそうです。そうするとどっかにポンと山奥に捨てちゃったりする場合もあるだろうという懸念があるそうです。そうした場合にそこからカドミウムとか鉛とかセレンとかそういったものが体に悪いものが出ていくだろうと、そういうことを想像しております。皆さんの生活、本当に皆さんの命に関わることだと言っても過言ではないと思います。皆さんで反対の声を上げていただきたいと思います。皆さんも聞きたいと思うんですけども、ソーラーパネルあれやって儲かるのは中国だけですよ。皆さん、中国製のソーラーパネルを持ってきて、中国人が日本の山を勝手に崩してベタベタ貼り付けて景観を台無しにします。それで損するのは日本人だけです。儲かるのは中国人だけです。こんなバカなことやめましょう。お願いします。今さ、この大川のお客さんの人がね、ちょっと話しかけてくれはって、いやー知らんかったって言うてはったよ。結局このなんかこうやっぱり広いじゃんか、太陽光むちゃくちゃ張り巡らされてんのにもかかわらず、やっぱり多くの町の人は気づいていない。
つまりそういった利権を預かる方っていうのはね、本当に一部の方なんですよ。で、その人たちがその利権で豊かになってるのかって言ったらそういうわけじゃないからね、みんな知っといてな。あのな、税収だけで賄えるんって東京都だけなんやで。税収だけで賄えるのは東京都だけ。じゃあ地方自治体というのは地方交付税交付金という国からの予算が減らされてるんだから、まずそれ増やしたらいいのよ。だからね、例えば何十億円とこのすさみ町の、予算が減らされてるんやったら、それ元に戻したらそのすさみ町が公共事業をもっともっと増やすことができる。そしたらすさみ町に住む全員が豊かになっていくことができるの。大衆に流れるお金の総量を増やして、そこだよな、そこ、みんなが豊かになっていく、そういった世の中っていうのを作っていくっていうことも念頭において、もうあのソーラーパネルやめていこうぜ。すさみ町の皆様こんにちは。先ほど小さいお子様もね、おこちらの方にお手振りいただきましてありがとうございます。我々ね、やっぱり今日は大阪、京都、関東の方からもね駆けつけて、ソーラーパネルの危機について皆さんこのねすさみ町にとんでもないことが起こってるということで集結してるんです。地元の、ね、方々は本当に、ね、まだ気がついてないんでしょうけれども、これだけの人たちが危機を、危機感を覚えて警告に来ているんです。皆さんでどうにかしようと、今だったらまだ取り返せるかもしれない。これからもっともっと議会の方で議論して、このソーラーパネルがどれだけ有害物質を発するのか、この日本にとって一番必要のないエネルギーなのかということを皆様の生活に直結するお話になってくるので、我々は皆様の命と暮らし安全を守るためにここに集結しております。私はすさみ町のこの近くのリゾートマンションを買いました。もう一度自分もがんになって死を見て、私の配偶者もかなりの高齢者です。私たちはこの何もないすさみが気に入りました。にもかかわらず、こうやってソーラーパネルをどんどんとメガソーラーで行政がどんどんと増やしていく。行政の本来の役割というのは皆さんの生活と安全の暮らしを保持するのが行政の役割であります。このすさみの行政がおかしい、皆様の安全と安心、そして私も配偶者とともにこのすさみに骨を埋めたいと、そう考えて移ってきております。これではまるで私たちリゾートマンションを買った者たちは詐欺にあったようなもんです。このすさみ町をもう一度私たちがリゾートマンションを契約した時のような自然を取り戻すすさみに、どうか皆様のお力添えもお願いいたします。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。それではすさみ町の中でこの自然環境、あるいは山や川や海、子どもたちの心、本来のびのびと自然の中で生きていく子どもたちの未来を何とか守りたい先頭に立って戦っておられます山本さんをご紹介したいと思います。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。大桑に来られている方、私はすさみ町在住の山本忠と言います。どうかよろしくお願いいたします。今日はですね、お出の方々がすさみ町に駆けつけてくれまして、このメガソーラーを見て回りました。いくつかメガソーラーがあるんですけども、今度はですねこの御滝、ホテルの跡地ですね、ここにメガソーラーができるとされております。そういうことも近民法で報じられております。これを見てきました。そして次は熊転びという熊野古道が通っているところの上のメガソーラーです。そして最後に行ったのは、南紀熊野ジオパークの城サイトとして世界的にも有名なフェニックス州局のある上のソーラーパネルです。メガソーラーパネルです。このメガソーラーというのはですね、山を切り開いて、ソーラーパネルを敷き詰めるわけですね。
こういうものがですね、果たして須田美町にとってメリットがあるのでしょうか。そして須田美町のために良いものなんでしょうか。山を切り開く、木を切り倒すということは、まあ、山のまず保水力を弱めていきます。それによって例えば土石流を発生されたりします。気候変動によってこの和歌山県は非常に水害が多いです。11年前には、熊野大水害が起きましたね。まあ、こういうことが起こっているわけです。そしてメガソーラーの次の問題点は生態系を壊していくということです。生態系というのは動物、植物、これが非常に密な関係でですね、お互いにその生きていく力を育んでいるわけです。こういうものをですね、壊していく、これは許していられないことです。須田美町には豊かな山、川、海というものがあります。これらは単独で存在しているんじゃなくて、海、山、川とつながりがあります。例えば、ある種の魚は川を遡っていって、山奥で卵を産むんですけど、これは海の養分を運んできます。そういうふうに生態系というのはですね、しっかりしたシステムになっております。こういうものを壊していく、これは非常に残念なことです。私は都会から来る子どもたちを受け入れるための民泊というのをやっております。もちろん須田美町にも都会から中学生、高校生が大勢やってきてくれて、我が家に泊まってくれて、そして須田美町で農業体験もしたり、引き川で、ボート体験もしたりするんですが、こういう豊かな自然をですね、やはり我々の地下残していこうじゃありませんか。そして子どもたちが、ああ須田美町に生まれてよかったな、これがですね、子どもたちに与える教育であったり、子どもたちに残せる自然遺産なんです。私は73歳です。今年も8年前も選挙に出ました。まあ残念ながら来ましたけども、その時もメガソーラーについて話をさせていただいたんです。今多くのお客さん帰りの車の中で、メガソーラーってそんなものなの、知らなかったわと女性の方が車を止めて、言ってくれましたが、これが非常に嬉しかったですね。ここに来て皆さんと一緒にここで演説をさせていただいた、これは良かったなと思ってます。私73歳と申しましたが、昭和22年、23年、24年に生まれた世代は団塊の世代と言います。もちろん須田美町でも圧倒的にこの団塊の世代が多いんです。高齢者に既になっておりますが、高齢者だと言って何も諦めることはありません。今まで培ってきた知識、知恵、こういうものを働かせてですね、子どもたちのために取り組んでいこうじゃないでしょうか。どうか団塊の世代の皆さん、私と一緒にですね、須田美町をよく知っておこうじゃありませんか。以上、挨拶をさせていただきました。ありがとうございました。山本さん、ありがとうございました。皆さん、こういう方が須田美町に仲間としておられます。嬉しいじゃありませんか。須田美町には希望があります。団塊の世代でも頑張りましょう。はい、では続いてよろしくお願いします。ではマイクを代わらせていただきます。須田美町の皆さん、こんにちは。皆さん、電気代は安くなった方がいいですよね。そうでしょ。そうだ。じゃあ今皆さん毎月毎月支払ってる電気代、どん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 高くなっている。なんででしょう。これだけ太陽光パネルが増えてランニングコストが安くなっているはずなのに、電気代はどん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 上がる。確かにウクライナショックとかいろんな話はありますが、皆さん毎月の電気料金の裏側見てますか。再生エネルギー発電促進賦課金、いいですか。これ太陽光パネルの補助金ですよね。毎月皆さんの電気代の1割、
再生エネルギー発電促進賦課金って言って国に強制的に召し上げられてるんですよ。まあ今岸田君がねちょっと人気取りで8分ぐらいに下がったらしいですけど、それでも1割近く取られている。そうですよね。そしてこれだけたくさん太陽光パネルがある、メガソーラーがある、それ中国の上海電力がやっている。そしてその下請けとして関西電力が皆さんの毎月の電気代から 8% から 12% 肩代わりして徴収してるんですよ。ご存知でした？すごいですよね。合計したら 20%。 つまり太陽光パネルがなくなれば皆さんの電気代簡単に2割も安くなる。すごい話でしょ。これ小泉親子が作ったんですよね。すごいシステムだ。いいですか皆さん、本当に太陽光パネルが必要なのか今一度もう一度考えていただきたい。そうでしょ、電気代が安い方がいいに決まってるんですよ。そして自然を破壊し皆さんの生活を破壊し、毎月の電気代を中国に 20% も献上しなくちゃいけない。こんなシステムない方がいいですよね。そうでしょ、だったら皆さん気づきましょうよ。太陽光パネルのこの仕掛け、闇に、そしてもういらないと言って、これからの自分の長い人生、そして子どもたちの将来、一緒に私たちと一緒に考えていきませんか。須佐美町、これだけ本当に素晴らしい自然がある。それを有効活用できる案がいっぱいある。それをみんなで考えていきましょう。以上です。ありがとうございました。はい、みんなで電気を下げましょう。ソーラーパネルやめます。 20% も下がると言われてます。すごい。実現しましょう。はい、それでは、最後に関西代表の稲垣さん。はい、はい、ありがとうございます。皆さんこんにちは、国盛州そして新党国盛関西代表の稲垣秀也でございます。先ほど、まあ、話ありましたけども、あの車で通られた方が、地元の方が、パネルの問題知らなかったと、言ってました。普通ですね、政治家っていうのはですね、ちょっとでもいいことやったら倍、3倍、4倍、あるいは10倍、すごいことをやったからに宣伝するものです。特に、まあ、あのこの、和歌山の王国だけじゃなくて隣の大阪ね、まあ、本当にやってないことまでやったかのように言ってね、府民を、騙している政党があります。その王国の、この王国の和歌山の王国の主も、その、大阪に暗挙している、平気で嘘をつく政党もですね、中国が大好きです。中国も嘘が大好きです。本当に嘘まみれ、金まみれ、そんな政治、やってるわけであります。パネルのこと、この地元の方が知らなかったっていうことはやましいところがあるからですよ。だからあんなに面、あの一般の道路からですね、見えないようなところに作られてる。で実際に見に行ってみれば、あ、もう見るも無残な、ずさんな、作り方がなされている。だから隠したくなる。そして一番隠したいのは中国との癒着ですね。本当に大阪の場合もですね、その大阪の主は、日本の企業に、これを落札させたかのように見せかけておいて、気がついたら中国の国営企業である上海電力が、これを、運営しているということであります。すべて中国に利益誘導している。こんな利権政治家たちが、私たちの目からその悪行の数々を隠そうとしているわけであります。中国は日本を侵略しようとしている国であります。今も200発もの核ミサイルを日本に向けて統括している。国会議員を黙らせて、そして日本を黙らせて、政治家たちを黙らせておいて、からし割りにしたまま土地、企業、人材、そして技術を奪い去ろうとしている。そして日本国民を奴隷にしようとしているわけであります。だからこそこのメガソーラーの問題も、上海電力という中国の国営企業が背後にちらついている以上は、これは中国の国家戦略が背後にあるんだと、そしてそれを招き入れようとしている政治家たちがいるんだという、そういった構図を、知っていただきですね、その未来への禍根を断つ、このままこのような環境破壊、そして中国の侵略を招くようなメガソーラーを許していては、そしてそれを進めている政治家たちを許していては、
まさしく子どもたちにこのすさみをすさんだ形で受け継いでしまうことになります。だからこそ私たちはこのきれいな自然を守り、先祖代々受け継いできたご先祖様たちが育み、そして守ってきたこの自然、この中で皆様も平和な社会を享受してきた。だからこそ子どもたちに中国の侵略が本当に 目と鼻の先まで迫っている今だからこそ、子どもたちにこの自然を受け継いでいくんだということを強く覚悟してやっていかなければいけないのではないでしょうか。ぜひともこのすさみにも山本さんというですね、もうすでに目覚め、そして立ち上がってくれた方がおられます。だったら皆さんついていけばいいんです。そこに明るい未来が待ち構えているかもしれない。子どもたちに希望のある未来が、豊かな自然に囲まれた子どもたちの未来がそこにあるかもしれない。子どもたちに希望を与え、そこへ連れてってあげましょうよ。皆様の目覚めと行動が今のその厳しい現実を変えていきます。そういった、本当にこのすさみの皆様を騙し暗かしている、そういった政治家たちからこのすさみを守りましょう。新東国盛関西代表稲垣秀也からの、お願いです。よろしくお願いします。検証者でございますが、住民が反対をしました。風力発電等と太陽光発電と同じように問題ないんじゃないかと思う人がいますが、低周波の問題、電磁波の問題、さまざまな電波障害、健康障害、こういうものが起きる。北海道の小樽市民立ち上がりました。余市の皆さんが立ち上がりました。市長、これによって小樽の風力発電計画中止となりました。住民が立ち上がればやることができます。日本の国民は素晴らしい、そういうことでございます。すさみ町の皆さん、山本さんを先頭に皆さん、危ない危ない、そして電気量を上げている理由になっているこのメガソーラーパネル廃止へ持っていきましょう。子どもたちの命を守りましょう。すさみ町を守りましょう。素晴らしいすさみ町の自然を守りましょう。ありがとうございました。以上でこの場所での演説会を終えさせていただきます。こちらが新東国盛、そして国盛州全国評議会、そして頑張れ日本全国行動委員会でございました。本日は山本さんお世話になりました。ありがとうございました。これから移動したいと思います。田辺市の方に移動したいと思います。田辺でもメガソーラーをいろいろやろうとしているようですから、そっちへ移動したいと思います。すさみ町の皆さん頑張ってください。一緒に戦いましょう。一緒にふるさとを守りましょう。ありがとうございました。じゃあまたご連絡させていただきます。はい、移動しましょう。はい、移動しましょう。はい。